もう今余韻。感ごめ情ん、なもういぐらい今喋ウる。ィニングラン。これウィニングランです、も言うが、みんなでこのな、頭の上になんかゴミついてる男に勝つぞ、みんなでう。いな。や、ごめん、もうほんま、ウィニングランです。え、じゃあお前もユニバ飛んだ。俺もさっきな、翔ちゃんっていう方が来てくださってユニバ投げてくれた。いや、ユニバ飛んだ。俺も初めて見た。やばかっ初た。めて？初めてユニバお前飛んだ。初ユニバ。え、誰が飛ばしてくれた？もう、チェックイ。いや、誰もう、が飛ばしてやっくれぱた？連続すぎて。で、ツーハナマちルゃんスもリー飛かばしい。てくれたし、プリンさんも飛ばしてくれたし。プリいンや、ハナとちゃんも投げてくれたのよ。コーラのこだわり？あいつさ、俺の誕生日にさ、ガチバトルいやい来れや、へんっいや、て。俺もマジで、いや、そん来ると思ってなくて。いや、ハナちゃんが来ると思ってなかったの、本当に。コーラのこだわりな。そあいつの店で俺50万くらい使ったのや。あいつ俺から金むしり取るだけむしり取ってシナに投げたんやね。オッケーオッケー。いや、俺もいや、もう、そんな来ると思ってなかったから、もうマジで、度肝抜かれた。やばかったもん。ああ、花もユニバ投げれるんや、ちゃんと。まあまあ、シナはいつも花とな、仲良くコラボしてるから感い謝や、料じゃない？すごかった。マジで。花ちゃんすごかった。えぐかった、マジで。え、花まだいてくれてんの？いや、花ちゃん今はわかんない。今はもう旅立たれたかな？旅立たれたってお前お亡くなりになったみたいな言い方してんじゃねえぞ。花ちゃんも残り10秒です。あ、残り10秒ちゃうわ。残り10ポイント。大満足すぎる。花ちゃんもあれかな？お前38位とか絶対日刊入れるわ、それ。いや、もうケンマタロウジやハナばい。ちゃんと。配信始めてる。あ、花ちゃん配信始めてるらしいわ。あと配でコ信ラやってるらしい。ボしろや、じゃあ、あとで。いや、もうじゃあ、やばい。行くぞ。この男に勝つぞ、みんなで。こいついや、はもう金借り本や。当に、何も登っどうてぞどうぞって感じ。もうちょっともう、俺ほんまもうウィニングランというか、もう本当にへん。大満足。俺もこいつに、な、ウィニングランの余韻に浸って、しょうもないスコア出てるこの男に勝って逃げるぞ。俺たいちや、が最感高無のウィ量。ニングプラリンをン見さる。んもやばというすか、ぎる。ハンギョドンだプリンな、さんマもジマジハンギョで。ドンだな、ドンドンドもう、ン、ハハンンギギョョドンありがドン、とうございます。ハンハギョンギドョンありがとうごドざいン、まナす。イもうマジス。で。いや、ほんまえに、ぐく。翔ちゃんエグかったな。マジで翔ちゃんのユニバで盛り上がった。モピーありがとう。いや、ハンギョドン、つればれちゃハンギョドンありがとう。ハンギョドンありがとうございモピーゆうこナます。ナイイス、ス。ハンギョドン。栃木さんもハンギョドン。はい、ブルースもドちンドょっと、ンドえ、ン。ありがとう。これで勝ったらごめんな。おめえ、なめんなよ、おめえ。栃木ハートンマ。モピー、ハートンマ。ハンギョドンナイス。いじゃ、これで俺が負けるようなことがあれば、シナのことをブロッコリーします。スルバル逆にさんとね。あ、ゴンモコラ逆ボ。にね。あ、じゃあ俺、一応もうブロッコリーだ。ブロッコリー決まっちゃったわ。そう。俺が負けたらブロッ勝っコたリー。から。で、お前は、今日が、最初で最後の、日韓最高スコアです。もうこれ以降ない。無い理。や、でもマジ勝った。完全に。無い理。や、これマ以ジで降嬉しで、かった。おや前ばい。が日韓に、残れることは一日たりともない。今日だけ、今日が最後、最初で最後、お疲れ。ゆうこ、ハンギョいドン、ハンギョドン、ハンギョやー、言うじゃん。ドン、ハそンろギョそろ言ってくれるやん。ドン、ハンギョドン、ナイス。頭の上からなんかエリンギ生えてる男が勝てるわけねえやん、おこん前なな、もん。カビ生えてんの。はい？お前、カカビビ？キラ吹けよ、それ。カビカビ生やえん、てんもうじゃん。ペロッピやん、どうか、こんなニコニコのケロッピ、お前、バナナのなんか腐ったやつ上についてるで、それ。おい、どこがバナナや、おい。バナバナナないナやだろ、ろうが、こういそうれ。の。え、バナナこういうのないだろ、おい。いや、バナナの上のヘタ部分黒色やけど、どこがカビなん？めちゃくちゃこれ可愛い半ケロッピやろ。分真ん中なんだよ、これ。段ヘ階タ行ってがこいよ、せ真んめ中って。てありえないだろ。段階行ってこいよ、おめえ。いや、でもあ段りがとう階行ごくざいか、まコす、ンタク本ト当レンズに。変えよ。まあ、プロソロのね、踏み台になってくれたからちょっとそれも良かったかも。言っちゃったね。お前、ごめん、日韓何位やったっけ？あ？37位。37 位な。お前、もう秒速で抜かせるの？あと、154K で抜かせるから、全然、ユまあ、ニバ抜いてから4言おう個。か。一回抜いてあ、からユ言おう。ニバ4個で抜かせる。ユニバ4個飛んだら、お前秒速で抜かされるけど、いいんだや。から、抜いてからちょっと一回言おうか。言っちゃったね。あ、俺も全然地な、え、じゃあ俺が逆に抜いたら、お前ユニバ4個俺に投げる。ちょ、地投げってちょっと言うのやめて。言ってないよ。別に地投げも OK やから、別に。地投げはしてもおいいい、よ。それお前、秒速で抜いていくやろ、お前、ほんまに。うん。だから俺がユニバ4個地投げして、お前のランキング抜くから、お前も俺にユニバ4個投げるよ、そおしい、無理や、それは。俺は投げれん、地投げできんから。たら。お前、ちなみに、お前、計算したらわかるけど、だいたい17万ぐらいいってるで、今や日。ばい、え、マジ？いや、もうマジやばい。超しょげやがって、こいつ。ニートのくえ、せに。行くぞ！かますぞ！とりあえず勝つぞ！もう、じゃ感もう無ほん量ますぎる、1000コインほとんかま来るに。からな。じゃ頼むぞ、みんな。まず、もう日こっ韓ちには入ろう。もう終わったから、すべて頼む。は。日韓に入らせてくれ、誰か。行くぞ。やっべ！いかん！いかん！プリンさん、ポムポム、プリン、ポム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 ！黙れ。喋んな、お前。
うわ、30.9K。はい、ゆうこ、もぴ、ブルース、ケンタロウ、はーさん、みのもといたです。え？きつ。え？プリンさん？プリンさん、バシ？ジョージ、ハヨツ、パンダさん、青いリンゴ、英語の方、ユーザーさん、アラビアの人、カミリ、ナベック、そしてプリンさん、ありがとうございます。え？シナ、ドラム見てくれ、また後で、あ、青いありがとう、また後で。プリンさん？強すぎ。強すぎます。よし。ちょっと今から彼女とデート行くから、じゃあな、ワコンチャンネルお疲れ。誰か行けるやつ、もつ鍋行くか。こいつ 100% 弱いからな。戦わなあかんしね。100% 勝てるやつと戦う。誰が弱いって？え、お前、顔面のその力だけ強そうやな。よろしく。誰が弱いって？お前が。いやでも今強いの知ってんねんな、さっきには飛んどったから。よくご存知で。それは知ってんねんな。頭も顔も真っ白にしてやろうか、てめえ。お？もう真っ白になってる粉雪ね。やばい、ちょっとすいませんね。皆さん、バトル続きで申し訳ない。みんな、お願いします。タップからお願いします。いつもその、スケキヨのモノマネすんなって俺は散々忠告してたけど、今日は特に。スケキヨじゃないもん。ナペミやもん。ごめん、スケキヨがちょっと、鼻の病気にかかって鼻赤くなってんじゃん。違います。なあ、ゆこ。違う。整形失敗したドラえもんってこと？多少人も取るかな、それ。真っ黒になって。ペンキ屋のお兄ちゃんにいじめられちゃったの？大丈夫？白、シャシャス。めっちゃ腹立つ、ちょっと、ほんまに。いや、腹立つのお前の顔面な、それ。誰が言ってんの？可愛いやろ？可愛いやろ？今可愛くはないぜ。なんでちょっと。うん？なんで？リアルな話ほんまに結構ガチめに今落とそうと思ってたところに来たから。うん。いや、メイク落とす前に俺を可愛く落としてみるよ。逆にね。さあ皆さん行きましょうか。さあ、オワコンチャンネルとのコラボはこれが一回きりです。行きましょうか。はい、ゆうこ。いや、けどほんまに何の道具も出せないドラえもんみたいな感じやけどな、普通に。最悪。うん。お前翻訳こんにゃく出す代わりに普通の賞味期限切れのこんにゃく出しそうやけどな。何塗ってんねん。もう塗らんでええって別にどうでも。鼻がかゆかった、ごめん。鼻がかゆかったの、ね、今。手でかけや。手でかいたらあれか。消えるやん。そうそう。消えるから。そう。ピンクの上でこうやってやらなあかん。力を注ぐベクトルが間違ってるよ。ケンタロバラムマ行くぞ。頼むぞ。ナイスバラムマ頭真っ白や、こいつは。ブルースバラムマ行くぞ。結果な、これは、あと二人。ナイス監督、ナイスバラ、ナイス。中国のドラえもんに勝つ。シルバランマ。ビーバランマ。行くぞ。一人がな。頼むぞ。ナイス。モピバランマ行くぞ。中国のドラえもんに勝って、祝杯をみんなであげよう。行くぞ。えぐ。二倍もいかへん。二倍も。えぐ。あ、無理や。お前、ドラえもんメイクしてんのに全然夢叶えられへんや。マジで現実。不思議なポッケで夢。いや、お前目でか。スコアちっちゃいけど。行くぞ。はい、かますお前がな。うん。35人団結ね。行くぞ。かまってやれ。お願い。俺たちの実力は、3桁4桁。B ハートマン、32人。決めるぞ。お願いします。準備は OK か。32人。頼むぞ。決めてくれよ。え、ちょっと待って、カオリまた投げてね。1コインとか投げる必要。頼むぞ !3 桁やお願いしますマジでお願いよし、じゃあちょっと、俺トイレ行ってくるから繋いでおいてお疲れ。じゃあな。うん。どこおるん今日なんか。ホテルかどこおるのかな分からへん。ちょっとみんなお願いここ行ける人マジでお願いしたいねんけど、ほんまに1分半ちょっと。
お願い、誰かお願いしてもいいですか、初見さん、みんな知ってんねん、もう強い人おんねん、分かってんねん。さっきにも飛んでんの見てんねん。タップもありがとう、初見さんもナイス、ありがとうございます、みんなありがとう。え、寝てるみんな、もしかしてみんな、寝て、お互いのリスナーさん、寝てる？この寝とったらさ、もう一番怖いのがさ、差し込みやからさ、どうでかいのがバツンってくるからさ、これさ。シャンクさん、ナイス！ガガ、ありがとう、ナイス！さ、35人、地投げはしてないぜ。あ、ユタシ、地投げしてない。翔ちゃんっていう方がね、ユニバー投げてくれて、一発ね。やからハンギョドンだの。地投げはしてない。ほんまにしてない。でも地投げするお金もない、今。ガチで。さあ、残り 32.1K で日韓入りますからね。やからナイス。やからギフレベ32すごいや。よし。もう一発、誰かユニバー行くや。そう、翔ちゃんっていうね、まあ、アカネと俺とアキさんと翔ちゃんでね、会うっていう感じで、前、そういうのも企画があったぐらい、すごい方やで、翔ちゃんって。うん。アカネによう投げてたかな。でも、ランオフやから、けどギフレベ44ぐらい行ってたかな、多分。うん。めっちゃ TikTok で、うん。投げてはった人やね。タンクさん、ありがとう。あんま見えへんかったけど、久々に来てくれた感じ。マジで地投げはしてない。これは100コインで勝てる断言する。100コインで勝てる断言する。100コインで勝てる。いけるぞ。え？マユ、そうそうそう。ユタシもサングラス。ほらね。シルハンゲドンだろ。ユタシ、サングラスやめろや。はい、マユ。うん、羽ばたけ、折りずる、もつなぺ弱すぎる。黙れ。負け組が。はい、感謝します。1位は、ユタシだよ。チュッ。ありがとう。はい、2位は、マユだよ。チュッ。大好きだよ。そして、B も、ヤカラマ、ボビオ、ケンダラマ、ブルースも、はい、みんなまといて。ナイスタップ、ナイスギフト、ありがとうございます。余裕すぎる、ビクトリー。うん。グローブゲット、ナイス、マユ。はい、モフィー、そう。よいちょや、ナイスやな。ユタシ、ありがとうな。はい。ほな、顔面も頭も真っ白なおばあちゃん、ありがとうございました。介護老人ホーム行ってください。いた原白だぜ。さ、クラゲ行くか、ちょっと。こいつめっちゃ辞退すんなよな。辞退すんなよ、てめえ。何回辞退すんのこいつマジで。腹立つよな、マジで。クラゲがね、もう辞退しまくるのよ、こいつマジで。ほんまにさ、もう辞退するんやったらもうあれや、もうさ、辞退するんやったらさ、普通にさ、もう、招待オフにせよって思うよね。オッケー、お参加もこいつ、5回目行こう。いつまでこいつ辞退すんねん、何回も送っとる。こいつやっぱ、腹立つ、違うやつ行っか。ちょっとムカつくからな。クラゲはオッケーで、じゃあ、あゆみ行きますか。こいつ9人しかおらんがな。9、え？ん？招待できませんになっちゃった。あれ？ちょっと待ってね。あゆみ、なんで招待できへん？あゆみ、はい、こいつ行きますけども。こいつバリ視聴者少ないな。呆れるほど少ない。絶対勝てるやん、行けたら。うん。いや、辞退したやけど、こいつ。辞退すな、お前は。辞退すな。12人。辞退すな、早、オッケー押せ、こいつ。これ。ああ、もうこいつ、あかんわ。ちょっと待って、ほんま、いけるやつ、いけるやつ。コンちゃん、コンちゃん行くか、コンちゃん。コンちゃんは無理かな。めっちゃ辞退、もうシナしか無理なんか、俺は。シナばっかりやわ、もう、飽きたわ、シナは。ああ、いや、もう、コン、こいつ、ほんまもう、みんな辞退するやん。辞退しすぎやろ、さすがに。じゃあもう違うやつな、もう、じゃあもう違うやつ行きます、もうね。ここまで来たらもうね、もう盛り上がるか盛り上がるか知らん。もうとりあえずもう行けるやつ行く。はい、オッケー、行けるやつに行こう。うん。お、マミちゃんじゃよろしくな。今誰もおらんねんけど。いや、いつもおらんや、お疲れよろしく。え、最近そう、飛ぶとき飛ぶねん。え、ユニバ飛んだじゃん。私、ユニバ欲しくないねんやん。言ったやん。はい、俺ユニバさっきいただいたけど。あ、見てなかったわ。ほんまに？今日メイクしてんの？え、してない。あ、そうなんや、へぇ。眉毛だっけ。眉毛だっけ？すごい衣装やけど、大丈夫そう、それ。BN な、大丈夫。ん？
DAN ならへんの大丈夫なんですかならんよ。なんだことない。なんでならんか教えたろか視聴者少ないから。かわいいから。えかわいいから。かわいいからならへんの。うるさ。うん。えかわいかったらならへんの。ならへんね。どうですか頭になんかウニついてるけど。おい、やめとけ。いやけど、マミちゃんってなんやろうな。すごい優しいよね、本当に。優しいんかな。わがまま言いたい放題で、配信。あ、そうなの？うん。マジか。俺には優しく接してくれてんのかな。根本は優しいかもやけど、わがままは言う。可愛いって言われるの嫌やもん。そういうことね。え、芸能人で言うと誰に似てるって言われた時は一番嬉しかった？芸能人言われたことない。いつもママに似てるしか言われたことない。知ら、いやいや、ママを知らねえんだよ、俺は。いや、ママこのまんま。そうなんや。じゃあ、相当そっくりなんだね。そっくり。うん。バラありがとう、バラバラ。いや、一緒に言おう。吉田沙織に似てるとは言われたことないね。大丈夫ね、それは。ない。そうだよね、似てないもんね。うん、でも、あの人優しそうや、めっちゃ言うな。確かに。橋本環奈に似てるって言われたことあるでしょ、でも。ないない。バラありがとう、ハルさんありがとう。うん、それは橋本環奈ではないわな。さあ、うん、B さん、ハンギョドンだどーん。いいぞ。頼むぞ、お前ら。やばマミには勝つぞ。ちなみに、俺のおかん、マミエって言うやけど、これ前言ったっけ？せやん。そう、俺のおかん、マミエっつうねん。マジで。うん、マジでそう、だから、謎の親近感が。はい、じゃあみんな、ここいいかいケンタロウ、ハンギョドン。ナイス。ちょ、でも、プロソロには勝ちたいよな。勝てるわけねえだろうが、俺、日韓まであと残り 35.1K だぞ、お前。シル、ハンギョドンだなぁ。え、ビビッツさん、シェアしていいかな？え、誰にシェアすんの？シェアしていいかな？42人団結、もう22時半か、あっという間だ時間が経つ。39人。え、ここセルフビヨンした、お前。違う、ハンギョドンっぽくない？さっきの子。ハンギョドン！マユ！ハンギョドンっぽくない？まだ最強が今までの、どんなマユちゃんより素晴らしい。ウミツさん、シェアして。これ勝ちたいかも。いやかも。いや。ちょ、俺もシェアしよう、それやったら。誰によ、カメちゃんと、川原社長と、レオさんと、いろんな人にシェアしたろ。シェアしたった。ざま。うん。いくぞ。このタイミングでカモ様来んかな？誰？カモ様って人。カモ様？名前がやばいね。カモっていう名前。よし、みんな行くか。団結や。ありがとう。ちなみに俺LINE の俺のおかんの登録名は、よく仕送り送ってくれてたから、うん、マミエと ATM を足して、マミ ATM っていう名前にしてたよ。うん、ひど。ひど。感想しょうもなかった。あ、え、マミはそれ本名、マミっていう名前なの？下の。マミやで。何マミっていうの？言わへんわ。言わへんわ。それは言わへんわ。そこすっと言わんかい、さすがに。俺、ちなみに吉本ひろのりって言うねん。うん、ひろのりは知っとうよ。ひろのりなんで知ってんの？え？なんで言うとてん。あ、言うてた。よう覚えてたな。だから俺のおかんは吉本まみえって言うねん。近いな。何が近いねん。名前。うせやん。え、違うで、名字違うで。上の名前、明日の名前がな。あ、下の名前だけかい。うん。行くぞ、かましたれ。勝つぞ、この女には。いいな、こっち助けて。この女にあんま負けたことないねん。つまり何が言いたいかっていうと、差し込んだら勝てる可能性が高いということは、行くぞ、みんな。うん。え、こうへんねんけど。いや、こうへんねんけど、じゃないねん。もう配信やめようや、マミ。もう日韓ランキング乗ったことないでしょ、だって。あるで。え、じゃあ最高何位？最高何番だったかな。はい、最高1位です。お疲れした。頼むぞ。差し込め、お前ら。負けたら恥やぞ。トラベルに行く。マジで、マジで。どうしますか、野球いらん。ちょっと待って、ハルさんナイス。言うと。マヨ B、シルケンドロー、ドスマップタウン、うん、はい、あっしゃー、はい。ドラムゲットナイス。ハルさん、カズくん、ベビさん、ありがとう。もうプロソロのリスナーさんありがとうございます。
あ、ごめん、ちょ、今からファンの人とデート行かなあかんから、マミ、また俺と二人きりでデート行こうな。じゃあな。え、ユニバー連れて行ってくれるの？あ、すいません、聞こえませんでした。お疲れでした。ウェイ。あいつマジで、調子こきやがって。あー、お前。何や、お前。焼肉おごってくれてありがとう。どういたしまして。何ねそれ。さあ、みんなタップからお願いします。もう4万はお得やったよね、ほんとにね。あ、けどね、安いよ。安いよね、そんだけ食べて。いや、いや、安すぎ。しかも、うますぎ。マジでうまかった。びっくりした。いや、俺めちゃくちゃうまかったよ、あそこ。やな、うまくて安くて最高だよな。最高、うん。ただ、飯田さん多分俺と二人気になるとめっちゃ怖いで、あの人。絶対。絶対怖いで、LINE とかの文面やばかったもん。あ、そうなんだ。発表していい、マーダーミステリー。いやいや、言っていいんだったら。人生捧げる覚悟あるって、いきなり LINE 来てる。いや。人生捧げるって、ちょっと言い過ぎちゃうって思って、熱すぎるなって思った。いや、けどまあ、それぐらいの気持ちを持ってないとダメだよ。まあね。けど。わかるよ。俺も気持ちはそう。うん。プリンも新田さんもやったからわかると思うけど、マーダーミステリーってあれむずない最初。あれ、話してる。大丈夫か？え、なんで？うん。え、大丈夫か内容を話して。わかんないけど。いや、そんな、詳しい内容じゃなくて、概要というかさ。マーダーミステリーとはこう、マーダーミステリー自体をってこと？ああ、その、ゲームをってことよね。ボードゲームって話よね。具体的な内容は話したらあかんけどさ。ああ、なるほどね。マーダーミステリーとはっていうのは別にいいやん。ああ、そうだね。ボードゲームね。そう。そのマーダーミステリーがね、むずいよな。だ俺ね、飯田さんから、その、うん、俺たちがその遊び終わった、まあ、次の日ぐらいにさ、なんかマーダーミステリーのゲームの渦っていうアプリがあんのよね。で、そこで、ああ、おっしゃってたね。うん。まあ、一回自分でやってみって言われて、4人ぐらい、あ、3人ぐらいが集まってるところに入れさせてもらって初めてやったんやけど、みんなめっちゃうまかったわ、ほんまに。なりきってた。完全にもう主人公になってた、その、設定された。うん。だから練習って。俺は好きだけど。うん。だからあれね、めっちゃ頭使わなあかんっていうのと、ドタキャンが無理っていうのと、うん、まあ、結構、うん。え？誰？アルスさんなんて？いや、なんもない。何がさすがって？ん？じゃあ、いや、アルスさすがやな、っていう。だ、何？いや、アルスさすがやろ、さあ、3人や！お前んところの枠行って見るだけやん、どうせ。アルスさんがなんてコメントしてるか。ケンタロウバラムマン。さあ、なんてコメントしてるんだ？バラムマン。俺の枠でって。え？なんて言ってんの、アルスさん。なんか喋って。遅すぎて、もう話になるわ。どっか来ます。え？ツバメバラウンマ。あ、そうそうそう、あらざす。マイもバラウンマや。75周年おめでとうって、ハルコ何の話？ 75 周年。さあ、75周年で。39人。団結や、日韓入るぞ、お前ら。え、日韓までどこに行くの？そうそう、ありがとう。ツバメハンゲドンだと。ユタシバラウンマ、まんまさあ、2番や！ユタシバラウンマ、ユタシバラウンマ、ユタシバラウンマ、イケメンの。わさわささん。ありがとう。ユニバや。さ、2倍。なんか、ユニも飛んでなかったさっき。ああ、翔ちゃんが投げてくださった。ああ、翔ちゃん。久しぶりに来てくださってね。うん。ああ、そうなんだ、翔ちゃん。びっくりした。マジでビビった。しかも、ユーベイビーと戦ってる時に。そう。なんか、ユーベイビー以外全然コラボできんくて、ユーベイビーにコラボ申請して、あ、そっか、翔ちゃんと仲良かったか。よかったよ。コラボ送った時に、そう。思い出して。全国75周年記念、あ、俺わざわざバラバラ。いや、朝鮮の話。祖国の話。あ、そうなんだ。あ、そうなんだ。どうでもいいわ。やば、いや、どうでもよくないだろ、俺は。まあ。把握しとかないかんわ。そっか。なら、そういうね、動画を上げないといけないとこだったのに。ああ、そうだね。全然関係ねえ動画上げちゃったわ。カルさんとの。最近のウィーンって潰すやつばっかり上げてるやん。いや、あれが、まあ、調子いいしね。あ、まあまあ。1分以上の動画。うん、そうやね。あれは見てられるわ。俺さ、あれは1分間見てられるやん、何が出てくるかなって。うん、他はきついよ。うん、他の。なんかさ、海外の動画かわからんけどさ、なんか瓶みたいのを立てて、それをボールでズワーンって倒していく動画も俺見ちゃう。最近流れてくる。見てる、ポッキー、にゃん、そう。で、あとは、なんかその海外の人たちが、なんか、
ボールとかをなんか穴に入れて入ったら、オリーブオイルとかもらったりっていう動画もいや、もう、全く同じの見てる。あ、同じね。あれ見ちゃうよな、長いけど。おーでしょ。なんかね、やってるよね。あれ、うん、あれおもろい。あれ見ちゃうよな。子供たち見てると切ないけどね。あー、子供たちバージョン見たことある？いや、なんかちっちゃい子がさ、ペットボトルをこうやってさ、くるってやって、パンで立ったら、なんか、ドーナツもらえたりすんのよ。それまだ見、で、やっぱ、そう、全然。見たわ、まだ。さあ、いけるぞ、これ勝てるぞ勝てるぞ勝てるぞペロペロペロ勝てるぞ、これ嘘おい、ようちゃん。えぐいって、キャピンが、よいちょ&、簡単すぎるビクトリー。お前、逃げたて。まあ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 。フォロワーが370万人いや、360万人減ったか。これで、視聴者も、スコアも2桁。はい、ドンマイ、ミュートです。お疲れっす。はい、はい、はい、マユ。マユ。ソロ版のファンマつけていいぞ、マユ。ありがとう。そして、ツバメもケンタロウもみんなまとめて、言ったしょうね。ありがとうございます。ありがとう、ビクトリー。ありがとう。簡単すぎるビクトリーやな。そうや。誰が来るんだろう、アルさんのところ。んーアラタさんの店に。どこか気になるな。うん、多分誰か来るっぽいよ。今日？わかんないけど。まあ、アラタさんの店は、有名人御用達だもんだね。確かに。さあ、みんな、タップスクリーンからね、お願いします。わさわささんバロンママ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 マありがとう。いやー、けど、ほんまもう、マンハタミステリー、勉強しようにもさ、時間がかかりすぎんじゃない？ひたすらやるのと、あとは、わかんないけど、YouTube とかにそういう動画が上がってるんだったら見た方がいいよね、なんか。まあけど、YouTube の動画とか検索したけどさ、一番トップに出てきたチャンネル登録者数500人くらいやったわ。ほんまにブルーオーシャンやわ。いや、ほんとそうだと思う。うん。だから、ね、YouTube もやった方がいいし、番組とか作ったら面白いよね、インフルエンサーまあ、そうやな。けど、パッと見たけどさ、もう長いのよね、全部。だから見る気になるかどうかっていう、その、最初長くね。長い。長い。そう。で、まぁ、あ、ちょっと難しいよね、ちょっとね。難しい。うまい下手がめちゃくちゃ出るわ、あれは。出る。うん。あれは出る、うまい下手。プリンは、結構、うん、うまかったけど、おもろかったよな、キャラ設定な。竹原ランマ。キャラ設定おもろかった。うん。そろそろと仲悪いキャラだったから、もう、最高やったね。そうやんな、うん。その通りやもんな。いつももそうやもんな。ああ、そうやな。ああ、仲悪いからな、俺ら。おー。やつぞ。あ肉まんみたいな顔面しやがっててね。しょうもね、お前、ほんとに。あ、勝つか。いくぞ、スピードチャレンジ。2倍や。いくぞ。日韓に入るぞ。きついなー、今日のバトル、マジきついな。俺、日韓まで残り 37.2K。プリンは？マジ？いや、もう俺全然やで、そんな言うたら。121K。やば。おい、けど俺も始めたん、まだ2時間40分だぜ。マジで？うん。いやけど、やっぱ、翔ちゃんのユニバがでかかったね、ほんとにね。さあ、29人。まあまあ、それはね。フルーツさん！よよよ！大丈夫？ 1 回目で勝った、1回。30ポイントね、みんな。30ポイント。この男は、薬局さんがいなければ、基本的に1桁か2桁しか出ない。今、薬局さんがいないから、こいつは強くない。以上だ。30コイン、スペシャル達成しよう、みんな。だる、そんなこと。ねえ、そんな言わないでよ。あざらし。いや、事実やから、事実言って何が悪いね。大好きよ、あざらし。つばめ、ハンギョドンだのー。あざらし、初見さんかい？スピシャル達成。真実とかね、事実ほど、オブラートに包んで相手に伝えないとダメなんだよ。嫌です。フルーツさん、ギョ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 。フルーツさん、頑張れ、ありがとう。フルーツさん。じゃあ、プリン将軍って男ですか？女ですよねって、それ、違うでしょ。男ですよねって言われた方がいいやん、真実なんだから。もう、違うわ。そういうことじゃないわ。もう黙れ、豚まん。さあ、残り30人。違う、もう。30秒。読解能力がないわ、あなたは。ギョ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 、ヤンチャさんありがとう。道徳の授業を勉強してきたやん、俺はこう見えて。さあ、残り10秒。ニューユニバース、ニューユニバース。いや、絶対勉強できてない。ニューユニバース、ニューユニバース。3桁4桁。さあ、ありがとう。3桁4桁いくぞ。ちょっと分からせるんですけど、数字で分からせるしかないわ。こいつ数字しか分かんないから。いや、1対0でおめえ負けてるけどな。はい、マユ、ハンゲト。マユ。ニューユニバース、ナイス、ニューユニバース、ナイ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 ス。ナイス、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 ニューユニバース、ナイス、ナイス、ナイス。いくぞ。4桁いっとこ、マユ。さあ、2倍、やばい。ニューユニバース。やばい。やばい、やばい、ここで助けてくれと。ゲゲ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 ブルーさん、ナイス。ゲゲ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 。俺ら、こんな勝負してんのによくオフ会こないだ集まったな、結構。いや、そうだで。ほんとに。一人5000人で。集まったよな。うん。そうやな。大阪何人ぐらい来てんの？俺一人も申し込み来てねえよ、まだ、多分。大阪5人ぐらいかな。
超少人数や。まあけど別に少人数でもいいんだけどね。少人数の方がむしろ緊張せえへんからいいよな。前緊張したもん、ちょっと俺。普通に。ツバメハートマン、うん。まあ、けど、うん、そうね。まあまあ、まあ、ギリギリなんないと。なんで？うん。まあ、ギリギリなんないとわかんないよな、うん。そうやな。ちょっと、あの、期間が、まあ、しかもさ、ま、あの、利益が出るんだったら別に大人数でもね、大人数の方がさ、いいけどさ。オフ会するよ、新しい。そう、うん。まあ別にね、利益出すあれじゃないから別に。あ、そうやね。まあまあ、お客様感謝デーというかさ。普段見てくれてありがとう。なんか還元できたらいいなっていう。そうだね。だから。グースお疲れーっす。こいつとバトルやっても3桁しか飛ばへんから、もう違うやつ行くかもしれへんわ。2対0で勝ち逃げドローンするぞ、お前ら。じゃーん、ハートミンナイス。11月18日オフ会開催するんで、大阪で。よかったら皆さん、はい、皆さん参加したいから。Twitter とかね、うん、インスタとかね。勝ったなって。ん？誰や、勝ったなって。ラスト来るかもよ。ラスト来るかも。うん。まあ、この差だったらまず、まだ全然わからん。そしたら、この場で勝てたら最高や。寝る前に合図つけよう。やばい、やばい。さあ、残り10秒てくれよ、トシ。来るぞ、来るぞ、これ差し込み来るぞ、ラスト。危ないぞ。トシ、キュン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 サンダーファルコンキュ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 ン、トシ、トシサンダーファルコン嘘やろやばいぐーさー花丸のズルズルオーケーそしてグローブゲットミュートや、お前。ビクトリー黙れ喋んな、肉まん。はい、まゆありがとう。トシちゃんもありがとうだ、ごめん。はい、アザラシはじめまして、勝てたらフォローしましょう。ツバメも、タケもみんなまとめて、何したんじゃか。カリもありがとう、キューチキューさんありがとう。そしてやっちゃった。ごめん、本気でいこう。1万コイン以上やろ。はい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 、ザコがお前。はいはいはい。まだ1対1で俺の方が日韓近いけど。1対1やな。あいや、まだ1対1やけど、お前。なめんなよ。日韓近い争いしてねえから、うるせえな、ごちょごちょ、お前。いや、じゃあ何で競ってんねん。何を目的に配信してんか言え。ん？うん。視聴者2桁、ね、スコアも2桁か3桁。ん？ザブングルの加藤のモノマネおめでとうございます。悔しいです。悔しい。え？ゼニクです。公務員やってるプリンさんのお父さん、なんでこんな子に育っちゃったんすか。おかも笑ってたな。さ、3時。もう退職したよ、普通に。定年退職した。言ってたな、そうやったな。親父。うん。じゃあ明日も仕事だから寝るね。また遊びに来るね。ふざけんな、トシクリー。さあみんなタップスクリーンからね、ちょっとお願いします。これ負けられないんでね、こいつは。さあ行くぞ。ムカつくんで、普通に。俺だってムカついてるよ、てめえに。うん。4万円ごときでおごった気になりやがって、てめえ。俺100万おごってるから。いや、返せよ、お前は。俺1万出しましたよ、でも。いや。返せよ。俺1万円出して、プリンありがとう、1万円出すわって言ったら。いや、いらない。こういう時やね。わ、かっこつけるな。それやったら俺がアルトさんの店で100万使った時、お前、なんぼでも出そうとしてたか、お前。ん？それあなたが勝手に使っただけで、別に俺だってシャンパンとかおろしてるから俺の会計も別であるし、だって俺は俺の分払うけど、あんた自分の分払っただけで、なんであんたの分払わなかなおかんねんねえ。あるぞ、こいつ頭いかれてるっすよ。なんで俺こいつの会計払わなきゃいけないんすか。だってああ、3人2期の誕生日に勝たせてあげたご恩を忘れてるわこいつで。だからいや、それもありがとうっつったじゃん。だそういうところは別じゃん。いや、じゃあさ、ありがとうの言葉だけで何もギフト投げへん。ロボットと一緒や、てめえは。もう1000コインロボットだよ。いやみんな。10コインロボットじゃない。マユ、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 優しいな、マユ。危なかったな、マユ。いや、でしょうね。俺、うん。あれ、だって100万以上するっすよ、あの飲み方したら絶対。いやけど、新津さんのお店最高に面白かったんで、あの、バーはんなり皆さんで行きましょう、またみんなでね。そう。また行こうよ。うん。さあ、残り2倍。行くぞ、1対1で引き分けやから、眉、今のうちに攻撃や。ああ、そうなんすね。ちょっとまた、お話聞かせてほしいですね、あずさん、それは。くそ、ギョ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 
はい。地投げのプリンさん、頑張ってね。視聴者二人。いや、あの、地投げする感じもねえ、有名なのはあなたです。うん、いや、僕はもう最近、あなたが卒業しました。地投げ&ニートから卒業して、カリスマ&天才にランクアップしました。それは、それは素晴らしいやん。いい何急に褒めてんねん、お前。いや、それはおめでとう。うん。地投げのニートなんて最悪や。はい。地投げニートなんて最悪やからね。よかったやん、脱出できて。やけど、養豚場&肉まんでしょ、あなたは。何を言うとんの意味わかんないんだけど、次。おもろい返し、せいや滑った時は、さすがに。養豚場でもないし、肉まんでもないんですけど。どっちなんじゃ、どちらかというと。選ばせてあげるよ。どっちかというと、うん、どちらかというと。肉まんですそこはひき肉ですが一番おもろいねんて。おもろいものを調理しておもろなくなってんねん、お前。ひき肉ですこれや。一番おもろい。ひき肉です。やって。ひき肉です。うん。ひき肉ですちょっとイントネーションが違うな。ひき肉ですってちょっとあれだ。うん。養豚肉です豚足ですなんて。ああ、言っちゃったね。ああ。何何ごめん。えおい、滑舌悪いもしかして。豚足ですえ豚足ですやそれ行こう豚足ですやな。俺も思った。今、あそれおもろいと思った。豚足ですわ。豚足ですおもろい、ね、あこれや。え、俺何がいい俺何がいいかなうん。すき焼きです違うか。何がいいと思う俺も豚足で行こうか。いえ。豚足ですゴミです、忍者。ゴミです、忍者。ああ、いじめ嫌がらせね、お前。うん。いや、ゴミじゃん。だって。肉まんしかないの。一体一体マジか頼むぞやばーい一体一体勝ち逃げ取るの頼むぞ熊半魚丼だ、どうも。やばい、やばいかもしれない。やばいぐっさーお疲れ様ビクトリーオーケー毎回このパターンで負けるんだ、ビクトリーナイスぐっさーありがとうさあ、勝者のね、僕は読みます。ぐっさーありがとうはい、豚肉ですに負けました。はい、熊だありがとうまゆもありがとうつばめもみんなまとめて何したんじゃみんなありがとうナイスはい。ああ。あ、ごめん、今からあの、大衆、本格大衆焼肉飯田屋で飯食ってくるから、じゃあな、豚まん。ああ、豚足ですそうな。じゃあな、オワコン、豚足です腹立つわ、あいつマジで。視聴者は減るわ、ギフトは飛ばんわ、あいつ薬病神や。違うやつ行くぞ。ほんまに、視聴者14人のこいつ行くか。ああ。あゆみん可愛いから一緒に喋りたいなって思ってさ。絶対嘘や、あなた人おらへんからやろいや、そんなことないです。いや、もうケロケロケロッピがそうですって言ってるわ。いや、だからケロケロケロッピは、あゆみんと会えて、にっこり微笑んでんねん。な微笑んでんのそれ。微笑んでるやんか。もう口角上がってるやろ、どう見ても。とんがってんじゃないのこうやって。いや、とんがってねえよ。え、あゆみんなんか、え、整形でもしたのなんか、より可愛くなっちゃってないどうしたんえ、ないよ。今日すっぴんやねんけど。ああ、いつもと違うのはすっぴんやからってことあ、そうそうそう。すっぴん透明感あっていいやん、でも。普通に。うん、そうでもさっき眠そうって言われたけど。うん。いや、全然いいんじゃない別に。うん。あ、ほんとやったー、うん。いや、そのたまにはいいこと言うね。どうしたの、うん、いや、ほんまに、俺はあの、嘘つかへんから、基本的にありのまま事実を伝えてるだけやから。じゃあ、普段のあの、辛口はマジで真実の心の心。あ、あれも心の声全部出てるよね。最悪やん、マジ。吹いたことないもん。俺はね。うん。大学、ね、みんな。え、抗がん剤の治療してないよね大丈夫え、なんか、ハゲちゃってるわけじゃないよねそれ、被ってる理由。ん違います。あ、違うんだね。オッケーオッケーオッケー。心配して。抗がん剤って何それヒット。いやいや、その、放射線治療してたらやっぱり髪の毛抜けるやんか。いやいやいや、なんで私が放射線治療せなあかんねん。いや、だからそれを隠すために帽子被ってんのかなって思って。いや、じゃああなた、キロキロキロピ被ってる理由何ですか、うん、これあの、サンリオのイベント中やからやね。あー、じゃあサンリオのイベント終わったら何かぶるん？サンリオのイベント終わったら、まあ、そうやな、猫かぶろっかな。にゃん。ぶりっこぶりっこ。
あゆみ、変な声出さんといて、ちょっと、ほんまに。出してないです。まゆだまれ、行くぞ。うまくない？何があんちゃん。ちょ、で、あゆみさ、日刊まであと何 K なの？え、私、全然配信できてへんもん。だけど、だいぶ視聴者も減って日刊も下がってない今。そんなことないよ。60人ぐらいいるけど、多分またね、今日さっきつけたばっかりし、遅かったかも、つけるの。え、いつもつけんの遅くね？今日？うん。え、そう、いつもより遅い。最近日刊全然入れてへんのじゃん、普通に。今ね、ちょっと新しいね、プロジェクトがね、始まってて、そっち頑張ってる。え、毎日ランク外プロジェクト？むかつくねんけど。え、新しいプロジェクトってそれしかないでしょ、でも。違うよ。え、違うの？何のプロジェクトの具体的に？特に新しいプロジェクト知らへんの？これだからね、もうランキングしか目に入ってないやつはもうダメやな。チュッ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 。ええ、ランキングも立派な目標だけど、ランキングで1位取るって素晴らしい目標やけど。ランキングしか入ってない人にはまあダメやな。ごめんなさい。じゃあランキング以外になんか刑務所でも入ったんですか、あゆみんさんは。違いますよ。TikTok ってランキングだけじゃないんですよ。TikTok っていうもの。あ、そうですか。ああそうですよ。新しいものがいろいろ出てくるんです、これから。あ、で、だからもう早く結論から言ってくれ。何を目標にしてんの？いや、それはね、見てればわかるよ。私が今からやるから。だから見てたらわかるけど、ランク外、一生ランク外の目的というか、新しい事業それでしょ？うん。違います。早くプロジェクト言えってもうどうでもいいから。ダメだよ。これはまだちょっと企業秘密だから。うん。うん。企業ほどのクオリティねえだろう、おめえの配信。あさっちゃーん、さっちゃん、さっちゃん、大好き。いいぞ、もう、こいつも話通じひんわ。ありがとう、流星、感じめまして。ガレージじゃないのかなって言われてるよ。え？ガレージ。ガレージ？何それ。翔ちゃん、早っ。うん。おい、眉、変なこと言ってんぞ、今。はい、行くぞ。30何人、団結や、もう。長いこと何笑っとんの、面白くないこの女には勝つぞ、絶対に。腹立つわ。なんでやねん。ゆで卵みたいにテカってるわ、ほんま。なんでやねん。くまたん、ハンギョドンだのー。プロソロコルソさ、毎日やらなくて大丈夫なの？じゃあ、俺は東京に仕事で来てたんだわ。面接をしてたのよ。何？就職すんの？いや、就職というか、社長ファイトクラブっていう YouTube の企画があって、そこで俺が、プレゼンをしたね。うん。プレゼンしたんやけど、見事採用されたから、うん。採用されるわな。採用されんの？俺、うん。されると思う。そのトーク力はマジで無敵やと思う。めちゃくちゃ褒めてくれるやん。いや、トーク力はマジで武器やで、プロソロ。え？ソロ版と同じぐらい武器だと思うよ、そのトーク力。もう、あゆみんのこと好きになってまうやん。大丈夫そう？うん。だからランキング入れてるんやで、そのプロ。だから俺はトーク力が上手いからランキングに入れたし、1位も取れたことあるけど、あゆみんはトーク力もなければ人気もねえからランキングも入られへんし、1位も取れへんってことね。よくわかりました。ありがとうございます。残り10秒。あ、一旦1位を取った、いや、次のポイント。あ、ゆみなっちゃーん！やだっけー！ゆみなっちゃーん！マユ、恋のお守りなんだよ、お前。けなちゃんありがとう、優しい。まさひこちゃんありがとう。ミュートやバケモン喋んな、お前。くまたん、AI、まゆ、みんなまとめて、なっしょんじゃくり。かわいい。さっちゃん、いつもありがとう。まさひこちゃん、流星感じました。ありがとう。みんな画面タップありがとう。まさひこちゃんもありがとうございます。はい。ちょっと今からね、北京ダック食いに行かなあかんから、今日のところはこれぐらいで勘弁してやるよ。じゃあな。お疲れ、ランク外さん。ランク外あいつうるさいね、もう。喋んな、あいつっすよ。そう、すんませんね、皆さんね。ちょっとね。いやー、ちょっとやっぱね、これはもう、弱いやつを手当たり次第ちょっと行くしかないっすね、これね。弱いやつに、勝って、練習を重ねていく。それがいいかなと思いますね。こいつ行くか、次じゃあ、勝てる要素が、勝てる要素がなかなかないですが、初めましての人も言ってみるべきやな。なんかすごい辞退されまくってるから俺。誰行こっかな。うん、面白いやつ。面白いやつ誰かいないかな。面白い、盛り上がりそうなやつ。勝てる相手じゃないとね。
勝てる相手、勝てる相手がいねえな、おい。視聴者が多いみんな。こんばんは、あい、初見です。いらっしゃい。おいや。ごますれない、あゆみん。確かに。誰もおらんな。この時間誰もおらん、ほんまに。シナと誰コラボしてんの？鼻が詰まっちゃってんだよな、今。ちょっと休憩するか。鼻水がめっちゃ出る。なんでか知らんけど。コンちゃんな、あいつ、めっちゃ辞退すんねん、俺のこと。多分、サンディオ終わるまでは俺とコラボしないんじゃない？知らないけど。今、鼻に薬入れた。鼻が詰まってる。まあ、俺も今、切羽詰まってる。3時間配信して、切羽詰まっている。さあ。日刊乗りたいな。盛り上がるバトルがいいのよね。盛り上がるバトルがしたいね、俺はね。誰か盛り上がるやつおらんかな。盛り上がるバトル。プリン将軍、こいつね、全然飛ばへんからな。トン吉、トン吉、こいつ久しぶり見るかな。トン吉一回行ってみるか。一回お試しで、もう誰でもいいわ、もうこの際。もう誰でもいい、もはや。もう勝てればいい、それで。
16万とか17万ぐらいです。やばいって、ほんまもう一桁まずいから、マジで。誰か行くぞ、前言わらんま。あー、みんなありがとう。みんなありがとう。レナピョンガチバトル前が絶対勝つぞ、頼む。もうほんまに俺もう今あと3人だけ行ける人、スピチャレはクリアできたらまあ嬉しいかな。みりんちゃんありがとう。頼むぞ。ひなこちゃんもありがとう。行くぞ。みんなありがとう。カニちゃんないけどです。ありがとう。カニバレー、行くぞ、24人。ほんまに団結してほしい。まあ、これもね、ちゃんとスコアに反映されるからね、ガチバトル前やけど。スピちゃんありがとう。頼むぞ。スピチャレまだかなみたいな顔してるぞ、こいつ。早せえよみたいな顔してるわ。早くしろよ。いや、あ、こいつ命令してるわ。あ、もう絶対バラしか投げに行かんとこ。こいつやばい。早くしろよ、カエル。カエルちゃん、もううどんだなれ、お前。クリアできてないや。よし、みんな2倍30秒だぞ。頑張るぞ。頑張るぞ。頑張るぞ。アニマルファームだけやっとけ、TikTok やめて。無理あら、またツアー行くぞ。みんな2倍やらんくても勝てるわ。頑張ろう。スターちゃん、ありがとう。俺の枠でちょっと応援してくれたの。クリンちゃん、ないけど、ないけど。25人団結。もうほんま誰もおらん、マジで。今日の日刊ランキング厳しいね。あ、だって私今日全然配信してないもん。え、今日日刊まであと何系ぐらいなの？レノン？うん。29系。あ、俺、あと 53.1系やから。お互いに、ちょっとランク外はちょっと寂しいな。いやいや、私今日は、もう配信に。うん、俺も3時間。4時間しかしてないから。俺も3時間。あ、だいたい似たり寄ったりやな。うん。そういうことね。だって今から24時間配信もれの。なんでそんな24時間配信ばっかやってんの？え、暇なの？え、違う。なんか、最終日に、勝っても負けても、24時間やってたら一生つけてるから、もう悔しさはあんまりないよ。でも休んでたら、この休んでる間に、もし帰れたかもとか思ったらムカついてくるから、自分に。すごいね、やっぱ。そう。頑張ってるよね。うん。けど、そう思ったら、やっぱ、今13位すごいけど、NMB ってそんだけ頑張ってても、総選挙113位ぐらいやったってことは。112位な !2 位か、まあまあ、最後2位も一緒なんやけれども、相当 NMB ってやばかったよな。すごいよ、みんな。みんなの努力量というか、まあ、努力だけでは、どうにもこうにもみたいな世界やったよね。うん。今、101匹ワンちゃんなんやけど、え、スコアやば、お前。いや、22言われたくないねんけど、やば。はい？おい、20の人に言われたくないんですけど、怖い!NMB の、NMB のお前、ライバルやぞ、20って。I just wanna make you happy or more やぞ。発音エグ。うん。そっちやから。え、じゃあ歌っといて、はい。無理はい、発音エグってディスったくせに、こいつ自身は歌えません、お疲れ。よーし、みんな104匹ワンちゃんになってるぞ。よどん、ハードンマン、行くぞ。この、なんか、いろいろつけすぎてガンダムみたいにやってるやつに勝つぞ。うん。いや、マジでこれやばいよな、でもほんまに。いかついで、そこまで行くと。あ、早くまんちゃん。可愛くはないぞ、そこまで行くと。可愛いやん。あれのこと可愛くないやん。ひどいな。あんなエレナのこと可愛いって言ってくれたくせに。山田奈々ちゃんが一番可愛くて、山田奈々ちゃんに投げたいけど投げられへんから、シャーダシレナピョンに投げるみたいな。ツンデレや。この人中学生。あ、グローブ来た。やったやったグローブ来たやったやったグローブ来たおい、かやくまちゃんやったかやくまちゃんかやくまちゃんやったやったかやくまちゃんやったわーあ、なんでやねんコーギープリプリコーギープリプリありがとう何がコーギープリプリやねんあー、楽しかったガチバトル前なのに。倍のスコア出せて勝てたの嬉しかった。読みます。まあ、ランク外やけどな、お前な。はい、ミュートです。お疲れ。はい、感謝します。はい、ようこまゆ、ギョドアシャー、うっありがとう、はい、なんでやねんありがとうリーちゃんもありがとうみりんちゃんもありがとうリボンちゃんありがとうキズネコちゃんありがとうスピちゃんありがとうタップで応援してくれた皆さんもありがとうございます。レナピョン、俺誕生日ちょっと応援行きたかったんやけど、ちょっとレナピョンから応援来てほしいってやっぱ言ってもらいたい。俺やっぱ握手会の時も、すごいいろんなこと言ってもらえて、ほんまに行きまくってたから、うんうんうん。ひろのり、握手会じゃない、ひろのり、誕生日ユニバ投げてねって言ってくれたら絶対投げる。わかった。うん。ひろのり、レナのお誕生日ユニバ。ありがとう。かやくまちゃーんありがとう無理で中や。あ、レナいつも言っちゃうねん。ほらってメミコンいらっしゃーいかやくまちゃんありがとう。ちょっと。途中で切っちゃったわ。メミコンいらっしゃーいかやくまちゃんありがとう。ちょっと。ざまくそ。ほんまに。9月27日、ギョドンバースデーなんや。へー。
負けてるわ。もう行くしかないな、これ。あれ、シナ、こいつ、オッケー押さへんな、全然。シナ、早いオッケー押せよ、こいつ、マジで。何辞退してんねん、お前。恩人に対して失礼やと思わへんか、それ、さすがに。俺ちょっとさ、マジで、サンリオのフレーム取りに行くわ。デイリーの？デイリーの。もうマジで取りに行く。あと、今何位？今15位。いや、お前無理やから諦めろや。え、ほんまに？無理？あ、計算してるか、ほんまに。ガチの。うん、何チーム？俺、クロミちゃん。え？似ても似つかへんけどな。ちょっと、マジで取りたいのよ。うん。10位までを目標にしてるわけね。いや、20、20。20？ あ、そう。20位に入ればいい。デイリー。20位に入ったらなんか枠もらえるんやったっけ？そう。え、絶対いけるやん、そんなん。え、でも、いける。うん。ガンガンまくってきてんだけど。そういうことね。いや、まあ、23時、55分の段階で、20位のやつと、まあ、そうやな、100球以上離れてたら大丈夫やと思う。55分の時に。なるほど、なるほど。ちょっとここか。まあ、けど、シナってさ、配信用の携帯と、その、個人用のいつでも LINE とかもできる、スマホって分けてる？二台持ちとかじゃなくて、一台でやる？あ、これ分けてる。配信用とは分けてる。じゃあ分けてるんやったらもう、ずっとその画面開いといたら？うん。あ、なるほど、なるほどね。そう。で、毎回その、気になったら更新して、今、やばい、順位が変わっちゃったとかさ、うん、見ていけるからさ、いける。あ、これ逆に。見とこう。いや、見とかないと。だって、なんかね、うん、なんか最終的にまくってくる人が多いらしいからさ、もう。そうだね。怖いやん。うわ、今ほんま俺が、そのシナモンチームじゃなくてクロミチームだったら余裕で抜かせるんだけどな。3倍になるからね、512.3K でしょ。そうそうそう。170K ぐらいチャージして、3倍になる、ね、シナモロールとレオン投げたら抜かせるけど、チームが違うから抜かしようがない。それが3倍になるやつなんだ。そう、これは3倍のポイントが反映されて、そのスコアやねん。うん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 。だから、要は 512.3K ってことは、うん。170K 分、あ、ゆうたろう、よしよし、ゆうたろう、始めました。さすがプロソロ先輩。いや、そうだね、さすがないよ。この辺の計算がもう早すぎるから。当たり前や。うん、日本一だから。ちゃんと計算は役立つからね。うん。強すぎ、それは。うん。だから、目標としてる順位が別に20位以内であって、10位以内に入りたいはないんでしょ。そうだね、20位以内だね。うん、まあ、一番、今の20位のやつと 150K 差が離れてると。うん。うん、まあ、3倍のスコアで 150K ってことは、50K 差があるわけね。コイン数、ダイヤモンド数。ああ、なるほどね。うんうんうん。うんうんうん。だから、シナモロールとレオンを、俺が、今現在20位にいるやつに投げたら、シナのランキング抜かせるってことね。だから、今から投げに行こうかな。怖いこと言うなって。え？急に怖いこと言うの、これ。だから俺が、シナよりも下のやつ全員にシナのランキング抜かせる分だけ投げたら、シナ20位から弾かれて終わりよ、お前。ちょっと待って、はい、これごめん、このね、デイリーランキングの得点ってあるんだけどさ。うん。要は、得点限定アバターフレーム。うん。6時間っていうのは6時間しか使えないってこと？ 6 時間の間に、そうやな。うん。そう、設定せなあかんな。じゃあ設定の仕方教えてあるわ。うん。自分の、シナっていうところ押すやんか。あ、けど、ごめん、左上押して、自分のアイコン。うん、はい。ほんなら、王冠マークがあるはずやねん。うん、王冠マーク、名前の横に。うん。見える？その王冠マークを押すと、ギフレベがどうのこうのとか、エントランススポットとかいろいろあるんやけど。え、ちょ、待って、自分のホーム画面行くじゃん。うん。違う、今配信してる画面があるでしょ。あ、今配信、あ、これ、ここね、オッケーオッケーオッケー。うん。これの一番左上に自分のアイコンと名前があるでしょ？あるあるある。それをちょっと一回タップしてみて。それをタップすると、うん、右の方にさ、王冠のマークが見えるじゃん。あ、あった、ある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 。これをタップすると、なんか特典とか、いろいろ出てくるの。バッジとか、エントランススポットライトとかね。うんうん、で、これがね、20位以内に入った時の、6時間。つまり0時になった瞬間から、その、フレームをつけますかつけませんかっていう案内が出てくるから、それは朝6時まで。朝6時まで、そうそうそう。その6時までに、まあ、その、フレームをつけて、それで、まあ、左上をもう一回タップしたら、
スクショできるから。で、それをスクショして、切り取って自分のアイコンにすれば、あ、こいつは、ただ単に、TikTok ライブやってるんじゃなくて、ちゃんと何らかのイベントで20位以内とかに入って結果残したんやなって思われて、あ、人気なんやなって思われて、日韓ランキングに入れる可能性が今よりも高まるという。プロソロ先生、わかりやすいです。まあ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 。日本一の生徒。とても分かりやすいです、プロソロ先生。まあ、お前の18というスコアも非常に俺に負けそうで分かりやすい。行くぞ。ゆうたろう、勝つぞ。ゆうたろう、勝てたらフォローしてる。ゆうたろう、勝てたらフォローしちゃうけどな。ほんと、行くわ、マジで。ほんとに。ゆうたろう、頼む。こっちでーす絶対来る、絶対来る。ほんとに、ちょっと、頑張るわ、俺。ドリブルへうどんつるつるピカーンマユ、ハンギョドンだと。いや、でもこれは分かりやすい、ほんとに。りょうちゃんの最高すぎる余裕のビクトリー。18? ちょっと、常にチェックしよう。うん。いやけど、まあ、常にチェックというよりかは、まあ、バトル終わったごととかさ、うんうんうん、5分、まあ、10分ごとぐらいとか。合間合間でさ、そんな常にチェックしてずっと下ばっか向いてると、そんなもう投げてくれてる人がさ、途中で。まあまあまあ、確かに確かにね。確かに確かに。あれ、花ちゃんが4コロあって言ってるわ。オッケー。よし。じゃ、とりあえずミュートするな。はい、感謝します。1位、トリプル A ちゃん。あら、したくよ。ごめん、フォロー。あれしなかったっけ？ごめんね。トリプル A ちゃん。久しぶり。ありがとうな。うん？ありがとう。今日日韓一緒に入る？トリプル A ちゃん。チュッ。あ、ゆうたろう。まあ、勝てたからフォローしよう。ありがとう。ナイス。そして、まゆもね。はい。みんなまとめて、ミュート解除して。しなびた、39歳独身に勝ちました、ビクトリー。ドゥハ。喜んでるね。喜んでるね。お前もなんか、さ、初めての日韓入れそうで喜んでんね。ビクトリー。ビクトリー。いや、それぐらいでビクトリーとか言ってたら、お前絶対1位取られへんで、お疲れ。おユーザーハートマン。じゃあ、花呼ぶか。とりあえず、どうやって入れるんだ花呼んで、じゃあ、プリンも呼ぶか。じゃあ、俺、花と組むわ。あ、花や！やっぽー。はい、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 はい。なんか、花ちゃんさ、なんかユニボ送ってなかった、うん、シナがな、ガチバトルでな。うん、誰とやったシナのこと好きすぎひ、なんでそんな好きなんいや、なんか、ね、ラファエルさんのパチモみたいなんとやってて。はいはいはい。ニバさんで、ニバさんじゃなくて。ニバさんと違う。ニバさんじゃない。ニファエルニファエルじゃなくて。あ、ニバさん。ラファに、ラファマルみたいな。ああ、ラファマルか。で、なんか、その、用意しといて、一応、うん。で、おもろい試合やったら、めっちゃ弱かったら投げよう。めっちゃ強かったら投げようって思ってて。優しさでね。うん、だけど、中途半端な、もう、絶対勝てへんとか、なんか、そういうのやったら、もう、やめとこうって思ってたんやけど、で、1時間待ってん、花、ガチバトルまで。ずっと見て。楽しみすぎるやろ。どんだけ違うのそれもう、好きやん、もう、それ。満足しとるやん。この、花がいたら、やっぱバレるやん、相手方に、や、配信者いるみたいな。そうやな。ってなるから、もう何も喋らずに、違うアカウントで潜んどいて、ラスト15秒で入って、ユニバ投げて。え、それで勝てたんちゃう？もしかして。いや、それだけか分からんけど、でもな、ほんまに、ユニバなかったら、結構きつかった。出たよ。うん。いや、相当、まあ、かなり、接戦みたいな。いや、鶴丸ちゃん迷ってん。でも、2倍のとこで行っときたかった。2倍になるからさ、絶対。そうやな。ユニバ5倍にさせるか分からんやん。そうやな。確かに。でも、可能性にかけたけど、刺さらんかったな、やっぱ。なるほどね。あれって意味ないやろ、キャベツさんの見たけど、なんか、30秒間、100ポイント以下投げても別に、なんか、その、なんていうの、何ポイントでも5倍になる可能性は上がるよ、でも。5倍になる可能性はあるんじゃない？バラとかを投げへん方が5倍になる、うん、5倍が刺さりやすいって、高額ギフトに。っていう話やったけど。いや、でもそうじゃないってキャベツさんが言ってる。けどなんかガチバトルがでかいバトルになればなるほど、最後のグローブって5倍にならんこと多くね。うん、ならへん。だからその辺うまいこと5倍にならんけど。鶴丸ちゃんの方がかっこいいわ、鶴丸ちゃん。何してんの、鶴丸ちゃん。だけどあれ、30% じゃないのあれ。30% やけど、なんか見てたら、そうでもない気がする。うん、ほんまに、強すぎるバトルの時は5倍刺さってないイメージが多い。よーし。なんかさっきちなみに、シナモロールとレオンで5倍刺さったよ。おー。で、誰とか。そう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 。あゆみちゃんと、で、あゆみちゃんがプロソロにめちゃくちゃ、ポなんかフォロワー多いのに閲覧少ないって言われて、なんか落ち込んでたよ。俺はもう、18.6、18.6で2巻入れる。いや、人気も落ち込んでて、そんな、ね、気持ちも落ち込んでてるやつは人気出ない、お疲れ。うん。さあ、集中しよう。残り4分半だ。やばすぎだろ、はい、18.6。18.6。行きましょう。タップタップタップお願いします。肌ランク外な。
このメンバーならいや、まあ俺もランクなこと言っちゃいかんね。レオさんに教えてもらうと。18.6K。本当に何回もだから。昨日カメバーガーからさ、ユニバもらった。うん。絶対に。マジでカメ呼ぶわ。カメちゃん暴れとるよ。呼ぶわ。ええな。カメバーガーがユニバくれた。人生初めてのあの新しいユニバ。サンリオできたい。マジで。マジで。初めてやったよ。いいな。それよかったね。しかも、振りがあって、花ほんまにプリンと、プリンってあのスティキングの方とコラボしてて、プリンもらってて、うわ、もらったことないねんって話してて、うん、で、カメバーガーって別にそんなでっかいのを送るっていうより、ちっちゃいのを刺していくっていう感じやん。ちっちゃいのっていうか、まあ、5000円ぐらいは。まあ、力を、グローブで。だけどな、まあまあまあ、うん、そうやけど、グローブで。カメにバラありがとう。カメにバラありがとう。バラありがとう。俺もカメちゃんからユニももらったから。おつ、ハリブレイタバラマ。優しい。よし、ハリブレイタ、日韓入ろうぜ。残り 56.7K や、よ、バラマ。30秒2倍。ハリブレイタ、いいとこ見たい。どれも乗ってるって言ったら、カメちゃんすぐ。入れたモデレーターに追加する。20秒2倍。トリブルエイちゃん絶対勝つ。みんなシナに投げたユニバーイトリブルエイちゃんが頑張ってくれたらめちゃくちゃ楽しいで。言っちゃってんのよ。あんま声を大にして言わないから、普通。いや、無駄遣いしたからシナに。みんなほんまの。カビレ反響とありがとう。ナイス反響とあ、グーさん、ナイスや、トリブルエイちゃん。結構無駄遣いしたからな。ありがとう、反響とナイス。だってな、花、俺の誕生日の時は、あれや、あの、早草やったけどな。うん。いや、なんかやっぱ、盛り上がりとか、普段お世話になってる。その、自分の、自分がポイント伸びないとやめるとかじゃなくて、シナはもうずっと花に付き合わされてるから、1日6時間。そうやな。その、時給を考えたら普通にまあ妥当かなと。まあまあ、そうやな。その、社長と社員みたいな感じやもんな。そう、全く何も利益がなくても、懐かしいな。コラボさせられてるから。ね、シナは結局いいやって、なんか今、なんかドヤ顔でこうやってた、こいつシナ、こうやって。いいね、ありがとう。あとちゃん、ペちゃん。ハンギョドン。いや、ハンギョドン。もう自分の利益考え出した横地とかには投げてないやろ、そうやな。だから第二の横地やな、確かにもう。第二の横地だよ。本当に。もう横地と俺がそのポジションを卒業したからな。プリン召喚書を卒業できてないよ。プリンは投げられた分しか返さへんから、自分から与えに行くことがないから、こいつはただ。ちょうどいいよ、ちょうど。ケチや、ケチ将軍や。みんな、お前昨日の焼肉返せよ、お前。おつありがとう、おつ半魚丼ありがとう。なんか遊んどったよな、二人。一番うまいっすよ。そうそう。いや、マジ、あの、サンリオ。プロソロが全然面白くないプリン将軍の動画を載せてたやん。そう。プリン俺も面白くないと思いながら、一応撮ったからあげようと思って。そう、俺も面白くねえなって思って。あんなおもろくない動画をあげたの？いや、じゃあ、おめえが並んだな。おつ、マジありがとうな。ひなみるんるん。マジありがとう。そこはおめえの責任だから。ありがとう、みなみるん。いやいや、お前もっとさ、いや、お前、うん。明日、家で帰ってる冷蔵庫あさったらダメやって、みたいなこと言えばいいのにさ。いや、言ったよ。言った。もっと言いながら取らないとさ、もういっぱい使って、勝手にあげてって言わないと。よし、これまくろう。後悔してるやろ。これはもう、ただ俺は誰かの冷蔵庫あさってるから、サンリオでまくるしかない。ただの泥棒の。サンリオの力、ダノキャッピー！はい、プリンとシナは170ポイントですね。お疲れ。君らはオワコンだ。もう無理や。諦めろ。まだ終わってないんですけど、まだ。残り1分。ほぼ終わってるようなもんや。俺がトップや、ここで。ちょっとやろうって言われて。よう言うわ。よう吠えるな、プロソロ今日は。ほんまに。うん。俺、花がユニバ投げたんで。ほんま珍しい。俺、ボコボコされてるからな、ほんとに。いや、俺もビッグちゃんがユニバ投げたん初めてじゃない？あの、新しいユニバ。新しいユニバ投げたんは初めて。うわ。シナ、お前、初めての男になってもうたで。やば。お前39歳独身無職のニートなのにさ、めちゃくちゃええことあったよ。よかったな。しかもお金ないから返してもらえへん。慌てないよ。プロソロ慌てるな。ミュータな、だから無駄遣いちゃう。マジで。無駄遣いとか言わないよ。お金ないやつにユニバ投げるって一番無駄遣いやん。おい、おい、ミュータ、これじゃないから。あれやで、ダディよりひどいで、ダディはさ、ダディよりクラッカーしか返せへんから、こいつ。そんなことない。ラスト10秒最後ハングルだぞ。みんなクラッカー。おい、やめて。ちょいちょいちょい。ほら、ラスト10秒頼む。何かしらのサルリオ頼む。これは、サルリオ頼む。なぁ、ブラリオちゃん、キックまでじゃねえじゃねえ。ナイスよいしょーそしたらそれそらめっくナイスよいしょーあんた油断したいっすビクトリーオッケーなんで一番いいわカラバのおまけないっすー一番いいわねえ、一番いいわモナカちゃん最悪やモナカちゃんありがとうグーさんありがとうお前ら、ちょっと。この負け方ないわ。あい、トリプル A ちゃんごめんな。ちょっと、もう本当にごめんな。いつも応援してくれてありがとう。
最高や。ごめんね、負けて。はい、前もようさんも、大腸みんなまとめて、何してんじゃん、リー。本気ださんが。何なになに。なんで一番弱いの。さあ、ケラコロちゃん見る、アンヌ。向かって、本気やがたまたまお前らが見た。あ、さあ、はい、お前ら見てますね。ありがとう。悔しい。絶対勝たなかった。あ、リベンジか。あ、リベンジか。と読み切れんかった。カンちゃんいらっしゃい。ちょっと、豚まんとミートが。あ、おかえりありがとう。セーフや。マジで。イベリコ豚と。いいな、ありがとう、バンドちゃん。なんで誰がイベリコ豚やねん。到着です、うん、お、ラベ、ロボットが BM だった。ロボットが BM だった。おめでとうございます。素晴らしい。ロボットが BM だった。ブラボー。お前悪いぞ、それ。悪いぞ。いける。人の BM。アザラシさん。ナイスや。ユーザー、ロボット BM だった。フォローしてあげよう。みなみちゃん、ありがとう。フォローしてあげよう。ナイス、今日も。素晴らしい。今の順位確認する。さすがだ。2&4 をしたのかな。ないな。誰が BM や。誰が BM ないな。この、え、あいつ結構何分 ?15 位。日間上やったで、あいつ。多分20位くらいおった。あと10、あと30分15位、今。何が BM や。15位な。え、誰が俺に言ってる。なんで、あと30分15位ってどういうこと？あの、D、あのね、デイリーランキングね、サンリオの。あ、そうか。あ、シナが言ってんの。うん、なんか41位やからさ、日刊は何言ってんのかなと思って。ああ。サンリオの初めてのフレームだから。初めてのフレーム。41位もそうよ。シナは日刊乗ったことないもんな。ないいからね、いっぱい使っちゃった。今日最高の日じゃない？日刊最高、マジ最高よ、ほんま。マジありがとう。あと3人。あと2人。バラです。ヨウさん、バラ、まあ、ナイス。ヨウスくん、バラナイス。ドリブレーターかすか。日韓まで残り 60.2K です。60年でバラ、まあ、ナイス。バラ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 ナイス。さあ、未来や、みんな。行くぞー。日和散らかしが、守り切れば。勝つぞ。ありがとう、カミリン、ありがとう、ルンルン、ありがとう、ナベック、ありがとう、本当にバラ、ハンギョドン、ありがとう、マジで。あ、ハンギョドン、ナイス。ハンギョドン、ナイス。ブルー。鶴丸ちゃん、優しい方がいい。今日だ、俺のところ誰もおらんわ、ほんまに。あ、ギョギョギョ、ギョギョギョ、マイク3秒半だろ。ギョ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 ナイスー。左ちゃんありがとう。やばい、53というスコアが一番やばい。よかったら、ゴミやん、ゴミやん。ゴロってきてくれたら嬉しい。言ったったね。いじめ言いながら手伝ってほしいな。猫ちゃんやし。バレてランク外や。よしくね。よいしょー、やったねー。負けた。はい、頑張った。やばい。余る。ゲームだ。オッケー。いやー、きついな、今日日韓っす。ソフトクリームシェアありがとう。3ポイントの買える。哀れやなぁ。え、プリお前、あと日韓まで何件？お前が一番日韓まで通り。さあ、残り2分や、みんな。行くぜ。はい、プリン将軍があと何件か。22.1K 残り。みんな残り30分で日韓入れるか。残り 60.1K や、俺。きっつ。プリンはもっとやばいでしょ。プリンはこいつが一番遠いでしょ。こいつは早く稲荷が電波が悪くなってプリンのところにいたんですよ。ブロッコリーしちゃう。ミートロイナリがとおブロッコリーすんなよ。やめろ。なんでやん。えお前 129.1K でダントツ遠いやん。お前 130K ぐらいあるやん、日韓まで。稲荷がとイベリコブタん稲荷がとシナモンさっき刺さったって到着です。はい、今日一の豚足です、出た。今日一の豚足です、出た。面白い。ったのにな。素晴らしい。うん。よし、もうちょい、もうちょい。あと1分30秒。最後プリン、あと。プリン721はちょっと厳しいって、それ。ちょっとあかんってこと。721だ。ゼロをつけ、お前、ゼロみたいに見えてるやん、その青色のマークが。あかんって、0721はさすがにお前。なんで、どういうこと0721はまずい。シナが隠れてる。ゼロつけんだよ。ゼロ言うなよ、お前。もう、ゼロつけんだよ。ええか、ギャギャ。ああ。さあ、残り1分で。何を言ってたかと思った。そういうことか。うん。え、ちゃんとお前が言ったら、俺は、BN されたくないから。さあ、27人団結。そう、モナカちゃん、軍曹は。シナが言えばいいやん、シナが。さあ、ラスト。ラスト1分。これ、シナ4545って違う言い方するとどうなるの。いや、お前、ほんまそういうのやめろ、本当に。ミータロイらしい。今一番大事だから。4545な、英語で言うと。おい、それ早すぎて聞き取れんかったって。いや、じゃあ、お前の理解度が遅すぎて聞き取れんかっただけ。残り30秒。ラスト30秒。さあ、じゃあ、プロソロ弱いよ。プロソロ今日負けまくってるよ。黙れ、食べんな。お前今日だけやつええの。黙れ。プロソロ、そんなもん？
ねえ、花言われてるわ。そんなもんかよ、お前。今投げたのに、その子はちょっと切ってきて、もう一回。プロソロさんよ、おいおいおい。ラスト !10 秒来てるよ、来てるよ、来てるよ。まずいからな。はい、ありがとう。ラスト !1 秒、そこ秒うわぁ、ほんまに頼む。もう、もう、中ちゃん長屋敷キューハラタツア。はい、マユありがとう、ヨウありがとう、みんなまとめてなってさあ、ありがとう。そしてジョージハイを。ダモトラトラさん、ありがとう、ありがとう。神に鍋借りの。昨日めっちゃ頑張ってくれたんですけど。帰るわ。鶴丸ちゃんなんでそんなシナのこと応援してあげたん。ちょっとやっぱ。帰る弱いな、お前。すぎる。オフ会を開催するメンバーと開催しないメンバーで組むぞ。プリン、プリン。なるほどね。組み出した。はい、プリンなんて。ついに俺の。え？鶴丸ちゃんおもろいな。いや、大したことじゃないよ。あ、モナカちゃん、ありがとう。だな、本当に。モナカちゃんめっちゃ助かりました。ありがとうね。鶴丸なんで知ってんの？ありがとう。え、鶴丸ちゃん、だって花の枠でいっぱい投げてくれてた。あ、そうなん。俺の枠でもトラベルイズ投げてくれた。めっちゃ優しいけど。いや、それは感謝やろ。鶴丸ちゃんはシナを応援した理由なんでなんて聞いたら。そう、確かにそこはね、ちょっと逆に聞きたい。ありがとう、タップもありがとうね、もなかちゃん。ありがとう、助かったぜ。いや、感謝。いや、シナを応援しすぎてね、俺が弱くなっちゃったんだわ。こいつとずっとバトルしてる。そうそうそう。いちごの花いらっしゃい。鶴丸、俺も日課入れてくれ。残り、64K だけで入れるから頼むわ。そういうやつ応援したくない。ゼロってお前。さあ、タップルそのストア。ゼロゼロゼロタップタップゼロはやばいやろ、3ゼロのストア。ゼロさすがにタップぐらいしろよ、お前ら。31人。なんかさ、ニュース番組か、お前は。シナの一番貢献者の人さ、プリン将軍痩せたバンジョンみたいじゃん。トップが。マジ？いや、これトロサーモンの久保田でしょ。パミャちゃんいいなりだ。そう。トロサーモンの久保田知らんねや。え、葵ちゃん ?M1 ぐらい、えはい、そうそうそう、まあ、名前がね。トロサーモンの、トロサーモンの久保田さんです。え、将軍が痩せたみたい。有名だけどね。将軍が痩せたみたい。まあ、確かに。将軍が近いから。M1 グランプリチャンピオンだから。嘘バランマ。あたたたた。よし。あと、ヨーバランマ、いくぞ。ちょっとマジック。ヨーサバランマ、レッドサバランマ、レッドサバランマ。原社長か、誰が確かにそうだよ。青いだよ、青い。まなちゃん、寝れるよ、また。よー、バルネイチュー。アメちゃん、全然来てくれへんわ。葵のことだよ、葵のこと。25秒2倍。27人、ダンギさん。さあ、2倍だ。いい。そう、葵マジで今日ありがとうな。もう20秒2倍。今日だけは無理させて。今日だけはもうほんと無理をして。いや、もう、シナの応援しても無駄がねえから、もう俺んとこ来てくれや、シナのリスナーで。今日はもうフレームね、やっぱり。いや、フレームもな、ありがとう、どっちもないよ、どっちも。ありがとう、どっちもないよ、どっちもないよ、どっちもないよ、無理だけはして、ありがとう、ナイス。マユ天才。うわ、ついよ。あれ？おい、プリン、お前、さっきまでの勢いどこ行ったよ、お前。お前が、ガトーカミリン、マジで。イベリコ豚、頑張れ。お前、俺の3分の1みたいなスコアだ。いや、大丈夫。3日まで遠いやん、お前。0時まで。もうちょい、ほんとに。しょうもな、お前。マユ、頑張ります。だって、鶴丸ちゃんとカメリンのおかげでずっとグローブ使ってたもんな、バトル中。マジで。あ、らしいな。5分間フルでグローブ使うやつ。そう、もうほんま初めてやばいよ、マジ、ここは。だってもうそこにかけてきてる。だから俺は。けど、フルでグローブ使ってんのにギリギリ勝てたんや。え、ギリギリではないよな。まあ5万ぐらいかな、5万差ぐらい。え、だから、花のユニバがなかったら負けてたよ。いや、もうだからほんと、そう。248,932対195,394。53,538 コインの差やから、TikTok ユニバー、シナモロールとレオンがなかったら負けてた。うん。いや、早っ。いや、それは余裕だよ。いや、早ないよ、当たり前。計算だけはできるから、こいつ計算しかできないけど、計算。プリンは何もできてもな。ダイ&ベンを製造するだけ。お昼寝してほしかったな。ダイ&ベン製造権なんでそのひろゆきさんみたいなこと言うの？え、それってあなたの感想ってね、嘘つくのやめてもらって。いきなり。団結や。行くぞ。その、昨日一緒に遊んだのは。あ、なんで知ってんの？そう、昨日本格大衆焼肉、飯田屋で、焼肉、プリン将軍が。マジうまいよ。え、花も飯田さんの焼肉の来てって言われて、行きたいねん。マジでうまい。花さん、マジでうまい。マジでうまい。うん。で、その後、マーダーミステリーっていうな、ゲームを、あ、そう、なんで知ってんの？有名。俺、それをさ、マーダーミステリーの店舗をやるっていう話で、それで、
店舗の責任者になってほしいって言われて、で、そのためには東京引っ越さなあかんとか言われて、飯田さんにね。うん。で、次35万もらえるわ、みたいな感じでさ。ま、うん。どうしようかなって迷ってんねん。じゃあいいな、天野くん。おるーとか言って。さあ。これやってみたい。マーダーミステリー。めっちゃ有名やんな。結構おもろかったね。楽しかった、楽しかった。さあ、覚えてて、よく覚えてて。ああ、いや、もう。そうやで、パナちゃんやばいやろ。23分、マジ頑張る。あと23分。あ、やばい、ギャはい、あと40分。だって固定費35ってな、プロソロ、あの、塾、プロソロ教室よりも、うん、いやんな。確かに。教室よりいいやん。ああ、まあまあ、ソロ版教室をやるよりもってことやんね。そう。そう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 、そうやんな。ゆうまくんいらっしゃい。亀ちゃんお疲れさんさあ、プロソロがもしやったらさ、亀ちゃん来てるぞ。昨日始まった。でもさ、プロソロがもしやったらさ、配信無限になりそう。配信なんて配信無限になりそう。また聞いてんねんとか言って。あと10秒。あと10秒。ニートでもやってないから。カメニートでもこうして、ニートでもこうして、全然せえへん。ラスト3秒。いけよ勝てたら1000円キャンペーンや。いや、ビヨヨヨヨヨー。シュナイスみんな、日刊まで 28.9 残り。なんかね、バーガー。日刊入れたら1万円キャンペーンしようか。015ジョージはよ。カメちゃん、日刊入れたら1万円キャンペーンしようか。マユ。カメちゃんありがとう来てくれて、ようも、みんなまとめてあ、呼んでしまった。1万以上かかんねん。素晴らしい。逆ビクトリー。いや、だめよ、お前。あやかー、チュチュチュシキシキ、ヤープシキ、ナイス。パナちゃん、ミカ、クマゴロありがとう。あとみんなイネタップナイス。そして、ラオフ、チュチュチュシキシキ、ヤープシキ、いつもありがとう。いやけど、配信する時間が減るんやったら別に、もうやりたくないから断ろうとは思ってるけどね。いや、絶対な、減るで。プロソロだって、明日これがあんねん、とか言ってまたやらへんしさ。せやね。減りそうな気はするけど。うん。けど、もともとあんまやってねえじゃん。うん、黙れよ。え、そうやね。さ、ソロ版教室やってた時と全然変わってない。あんま変わってないよ。ソロ版教室やってた時と、本当に。いや、ほんまになんかイベントとかあったりとか、ほんまに何も予定がなかったら配信できるんだけど、もう断ろうかな、飯田さんの。逆に？いや、お前、あってもなくてもね、配信時間一緒やん。いや、言っちゃったね。めっちゃ配信時間一緒だって。いや、亀ちゃん、1万すかじゃね。いや、1万もキャッシュバックもらえるだけすごいやんか。ここなんで、なんで？5万ぐらいあげたらいいやん。米バーガーに。で、その5万を花に使ってもなるほどね。うん。回るやん、世界は。じゃあ、1000円ぐらいちょっと。な、米バーガーは2人を応援できて、キャッシュバックも来るっていう。うん、確かにな、キャッシュバックも来てお得やな。それよくない？米バーガー。なんとかプロソロの資金で。あ、すいません、声が出すぎて漏れちゃったみたいで、すいません。みんな4回タップね、4回さ。みんなね、タップスクリーン50万ぐらいしてます。に配信しぬ。そう、声を聞いたけど、分かってん。ギフト声が漏れてたみたいですね。やばいホテルの人に怒られました、ね。怒られた。初めて怒られた。うん。初めて怒られた。あ、ホテル、うん。いや、ホテルは結構怒られやすいよ。怒られた。いいかもしれん。勇気くんやし。じゃあ元気ないプロソロの配信をよりも応援した方がいいな。28.3K でいける。10万ぐらいはきついでしょ、かも。28.3K でいける。シナモン2個と、8000個。さあ、スピーチャレンジでみんな。マイメロかな。シー。さあ、22。お、ツイッターインスタであげたいよ。あ、マジで、カメに。ちょっとほんとそれ送っといてほしい、その。じゃあ、頼むぞ。みんな、行くぞ。4人です。お願いします。4人誰か、なべっく、ありがとう。何引っ張られるとバラないです。4人さあ、4人お願いします、誰か。よさバラんな、よさバラバラです。ありがとう。あと1人クリアしてくれるやつ。あと1人。あと1人。あいちゃん、バラないし、こっちだけで。バラお願いします。あと1人。バラお願い。あと1人。カメに、カメにないです。カメに、ありがとう、マジで。ちょっと後で見てみるわ。マギちゃんや。あれも本当に感動の。あれで一緒30秒2倍。2倍ポヤちゃん、ポヤちゃん、サラダちゃんいらっしゃい。2倍来たよ、2倍。24秒2倍。社長と2倍中、マジで2倍中。2倍でいくよ。アイちゃん、ハンギョドンだと。マユ、ハンギョドンだと。プロソロめっちゃ気をつけてる。2倍です。力をお貸しください。そうなんだけど、ハンギョドンだよ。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 ハンハンギョカミリンナイスありがとうプロハングタイありがとうルルいらっしゃいよいしょ俺の声じゃねえ花丸負けです。しくし石焼きビビンバヒーローいらっしゃい。花丸負けないっす。俺の声だけ聞こえないか、ちくしょう。ついな。俺声で言えなかったもんダメなんだけどね。それで、あんな、花もな、その、なんか、エレメちゃんとかとやってる時にな、うるさいって言われて、こう、ちっちゃめにやってたけど、何も聞こえへんってめっちゃクレーム来てた。
ドッグ。何も聞こえへん。だから、ハグの声がちっちゃい。普段大きいのにさ、ちっちゃいから、うん。え、その、え、クレーム来るの？その、いや、彼氏からクレームが来ててん。うるさい。あ、彼氏がその場でおると。そうそうそう。いや、そんな知らん。クレーム言われてもね、そんなね、配信中なのか、ね。彼氏のクレームやったら別にいいやん。しょうがなくない？いや、寝ててんよ。朝方。レッド。パクちゃんいらっしゃい。やばい、マジバクってきてる。あんま大きい声。やばい、デイリーのやつらがバクってきてる。えぐい。大きい声出したらあかんねん。行くぞ。え、何チームなん、デイリー。何チーム？クロミちゃん。クロミちゃんか。クロミちゃん。今、総合31位みんな、シナモロール。強っ。いや、まだあと67で。めっちゃ強いじゃん。こんなにまくってくるじゃん。めっちゃ強いじゃん。デイリーは63位。すごいみんな。おね、なのやーにかとでーん。さあ、ラスト1分やー。元気はあるけど、あんま起きてないから。サバいらっしゃい。えぐい、マジで。残り1分。シメさんコメント言われて、ちょっと、そうだね。直樹ありがとうね。いらっしゃい。ちょっとサンリオキャラクターでぜひ応援してください。残り300コイン、ちょっと300コインで追い返せる。ちょっとマジでフレーム取りに行きたいんで、ガチで。頼むわ。マジで。35人、決めるぞ。ピッタリ跳ねてる。みんなで頑張ろう、確かに。やばい、あと15分。やりきれば。あと15分で日韓入りたい。あと15分。あと15分の勝負や、マジで。あと15分。か。頼むみんな。ガミリエ、ハンギョドありがとう。マジで。サンリオキャラクター、マジでサンリオキャラクターありがとう。ユニーバーマさん、ありがとう。頼むぞ。ベラあら、シナさん、ポムポムプリン。そうだよ。ポムポムプリンだよ。ナオキ、ナオキ頼むよ。あれ、奥さん、ラッキネコさん、ありがとう。ナオキ、ラッキネコさん、ラスト10秒マジで、ちょっと。あれ、もうお姉が誰かいけるやっとよ、3秒、2秒、誰かいけるのか、マジで。あー強っ。強っ。神にバラありがとう。神にバラありがとう。ケラコロハンギョドありがとう。ケラコロハンギョドありがとう。ナイス。気をつけれてない。え、どういうこと？日刊入ったら1万円送るってどういうこと？え、記念に。前は、連勝を重ねるごとに、1000円を送るっていう。1万円まで。だって別に亀ちゃんいらん。はい、お前ミュートや、喋んな。はい、もう一回行くぞ。うん。はい、ミュート解除。今 28.5kg 無理かー。じゃあ明日の日刊狙う？亀ちゃん、絶対日刊入ろうな。聞こえるかな、亀ちゃん、俺の声。いやー、もったいない。カメバーガーが投げてくれた。カメバーガーが投げてくれた。タップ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 。おかげやからな。タップ。絶対ミュートしよう。タップタップタップしようか。タップタップしようか。勝ったら1000円。勝ったら1000円も、カメちゃん。皆さん、タップでご協力お願いします。タップだけでも、本当に。顔面タップ。そうやな。わかった。じゃあ、勝ったら1000円もプラスにしようか、じゃあ。OK。カットの1000円。残れたら1万円。これでいこう。わかった。カメちゃん、そうしようか。少ないって。タップタップ。だめ、お前、じゃあ、お前、ユニバもらって1000円でも2000円でも送ったんか？タップいったろでー。こういうシステムやってない。ラオウ、ダミオマルいらっしゃい。はい、お疲れ。ちょっとサンリオキャラクターでね、マジサンリオ、サンリオで行きましょう。あと、今47分やった。昨日、シナで遊んでたから、カメバーガーと。1万3000円、課金しとくわな。昨日、カメバーガーとシナの配信を二人で見ながら楽しんでたから。楽しんでた。そうなんです。え、そうです。レオさん、この間、スミカちゃんとね、めっちゃ課金してるふりして、シナにめっちゃ調子乗らせようって言って。ほんまな。そう。ライブ遊んでて、もう、シナも投げたし。そう、投げてた。隣の部屋、スミカちゃんで、一緒に。ミスったんかい。ツルマルちゃんありがとう。ナイス、ハンギョドありがとう。レオさん、バラバラ。ミカバラナイス。日韓にも残れて、一回勝てたから、まとめて1万1000円とか、まとめて1万2000円とか。ありがとう。ようバラム。ありがとう。一回入ったら一番うまそう。あれでお願いします。ようバラナイチュー。ちょっと3秒で締めたい。ちょっと追い上げがやばい。1万1000円。下の追い上げがやばい。2倍さあ、2倍や !2 倍うわ、ラファーマルさんえ、マジ俺あんま大きい声出さない。よっ母ちゃん絶対行くぞ。ええ
え、次よ、あ、え、初金だよ、マジで。え、ラファーレさん、あ、来ました、あ、来ました。え、ラファーレさん、え、え、本気で行くぞ。キラキラステージのマイメロディーの黒みのやつ、ラファーレさん、マジで、よいしょー、やめちゃおー、え、反響といない。え、マジ、え、うんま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 ー、もう、母ちゃんも1000円送らない、もうあかんか。おっきい。うまー！もう1000円送るわ、それ。カフェちゃんがやる気なくなっちゃってるから。オーケー、もう、うん、わかったわかった。オーケー、カフェちゃん、日韓入れたらプラスじゃあ、うん、あれでな。オッケーオッケー。なんで、まあ、そういうもんだよ。ラファマルさん、えそういうもんだよね。まやかちゃん。そういうもんだよ、ね。そんなことあるなんか言ってるわ。おもろ。よっしゃ、カフェちゃんに、あの、さっきの勝利の1000円な。カズいらっしゃい。これちょっとマジで。じゃあみんなこれ買ってくれたらハトマ考えちゃいます。あー、クマさんお疲れっす。何を考えんだお前。考えちゃいます。オニンキメンがおった。何を考えるか具体的に考えちゃいます。ずるいって。ずるいって人間だからってお前。考えちゃいます。10分でね、日韓更新でーす。黙ってよ。これ勝てたら考えちゃいます。考えるだけで、岸田文雄と一緒で、検討に検討を重ねる。今日はありがとうございます。日韓頑張ってください。ラハマルさん、マジで頑張らさせていただきます。ありがとうございます。みんな、これ勝たせてくれたら考えちゃう。今度応援させていただきます。ラハマルさん。ホテルで声出して。正直考えちゃう。これ勝てたらすごい考えちゃう。よし、じゃあ、カメちゃん、追加で、シナの日韓ランキング勝てたら2万円払うわ。じゃあ。ちょっと待って、プロソロがすごいこと言ってる。シナのランキング絶対プラスやん。俺が日韓入れたら1万円。で、一勝するたびに1000円。死者も、死者持った。黙れお前、喋んな、プロ。めっちゃ何やねん、その辺。何やねん、お前。みんな、プロソロじゃ、プロソロじゃなくても計算するぐらいプロソロが得してるって。黙れよ。じゃあ、計算の得とか、そういうのじゃ、エンタメやねん、すべては。わかる。面白いか、面白い。お前がエンタメできてると思ってんの、誰も別にプロソロ以外面白くないけどな。待てや、お前も44でエンタメできてない。俺たちが一番エンタメできてない。そのエンタメ全然面白くないけど、前頑張って。いいや、いいや。面白いと思うエンタメで頑張って。面白くないってかわいそうやね。一番きついな。お金持ちの皆さん、カメちゃんが。それな。行くぞ。ちょ、カメちゃん、これ、いや、言っとくけど、こっちの方がエンタメ性が溢れてるやろ、考え。いや、ダメ。あと、いや、もう5択でうるさい。はい。あと 69.3 件。あんま大きい声出せない。エンタメ性が溢れてるよ。ラファマルさん、最後見せたのがやばかったな。露出度高い。ラファマルさん、エグすぎ。石油王の皆様、ほんまにお願い、石油王。ラファマルさん、エグすぎ。この枠男おらん、ほぼ。俺はもうマジで。あんまりちゃう。それが最悪。全力で応援しないと。第4回ユニバヤ。もう、カメちゃん行くぞ。もう、うん。買っても1000円、日韓残れた1万円。頼む、このまま行ってくれ。ユニバで残れる、ユニバで残れる。無理無理。23.5。もう花は無理や。もう、これなんか日韓が近いんだって、みんなは。31.5。さあ、今ちょっと何位かちょっとこれが終わった。31.5、ユニバで残れる。まず、デイリーも日韓も、両方目指してるんでね。ロケットかライオンでマジで入れるな。さあ、ラスト10秒 !10 秒 !8 秒 !7 秒 !8 秒 !8 秒 !8 秒 !3 秒 !2! あと8分で。よいしょー！よしよ！カメちゃん、ビクトリー勝つ気ないやないか、カメ。ビクトリー喋んな、ニート。はい、カメちゃん、ありがとうございます。ごめんな。はい、マヨもありがとう。はい、ヨウさんもね、みんなまとめて何してんねん。めっちゃおもろいやん。プロソロ。ラファマル大先生、マジ。プロソロもうちょっと条件出した方がいいんじゃん。もうちょっと待ってよ。もうちょっと条件足した方がいいんじゃん、プロソロ。ちょっとね、そう、条件がね、甘いから。2000円にしよう。一生するたび2000円で、日韓に入れたら、5万円で、シナのランキング勝ったら3万円にしようか。そうしようか。じゃあ、それでラストバトルやる？これラストバトルか。それでラストバトル。うそやろ、50。それでいいの、プロソロ。ちょっと、それでいいの？ちょっと待って。それでいいの？ラストバトルでいいの？エンタメさん。ラストバトルだけど大丈夫そう？ギョギョギョ。やばい、16位に下がってる。え、これで16位下がるの？じゃあ、日韓残れたら3万円にしよう。あと8。やばい。16位に下がりました。よし、3万円。日韓残れたら3万円にしよう。プリン？えぐい、追い上げがえぐい。いや、黙れ、喋んな。いや、黙れ、喋んな。あと72で、日韓残れたら3万円で、カメちゃん。うん。それでもう終止符打とう。えぐない、えぐない。ピナも1個半しか投げれへん。日韓安いわ。ほんまに、日韓安すぎ。いや、日韓安いよ、ね。やばい。これ20位内がやばいかもしれない。本当に16位です。ただ今16位。ちょっと下がりましたけど。ガチ半分、心、自分やったらさ、もし自分やったらさ、好きな人が遠いってたらさ、心揺らぐのって半額返ってきたら、まあ、揺らぐくない。まあ、半額ね。まあ、だから自分やったらな。頑張っていきたい。本当に。あら、歩け。半額やったら、じゃあ5万円かな。
サンリオのキャラクターとか。日刊に入るためにはやっぱ、5万円。キャラクターで。日刊のコメントで5万円払って。5万円やったら俺ちょっと5万円じゃなくない？だって166Kやで一番下。えぐない？マジで。俺、あと 72.1K 日刊。74K。そういうことか。まあ、そろそろが日刊に入れたら5万円くれるんだね。カメちゃん、儲けたいのに俺は。儲けたいはおもろい。マイナスやね。マイナス50。儲けたいはおもろいじゃん。いや、カメちゃん。かけたら、新しいシステムだね、それ。日刊に残れたら絶対5万円。ギフト、目標人数6人。もう儲けれてないんよ。半分減ってるやん。日刊エグい、日刊とかあれただ。半分減ってるやん。さあ、6人です。さあ、皆さん6人。うわ、30人。サンリオエグいて。あれそう、バランもあれ。アンルーヌありがとう。ハイオツありがとう。ありがとう。本当にありがとう。なんかさ、昔さ、ライオンに引っ張り投げてくれた人みたいなのが現れな、無理やん。だから、いつものメンバー、あ、女の子たちは投げた、力カメちゃん、いつもの2倍ポイント。さあ、2倍ポイント。先ほどのキャラクターで応援してください。できれば、できれば3倍。あ、まいまい、ありがとうございます。はい、オッツナイスマジでシュナイスオッツマイスホボーシュナイスホボーシュナイスホボーシュナイスホボーよよ、みんな女の子たち、ユニバが飛んだら残れます、日刊。ユニバが飛んだら残れる、日刊。これかましてる。おっさん、やばいやばいやばい。ユニバが飛んだら止まりきれない。ゲゲゲゲゲ。ユニバが止まるのやつ。ジョジョお化け。おっさん、これやばい。やばい。どうもやばいけど、まだこっちがやばい。マジありがとう。ありがとう。止まらない。ジョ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 。ナイス。ナイス。ありがとう。レオさん、よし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 。どうしたいか、こいつら。よし。カメちゃん、ラハマルありがとう。よし、カメちゃん。勝てたら1000円は払わない。でも日刊に入れたら5万や。5万やぞ。やばいな。残れる。入りたいな、これ。すげえけど、オツが燃やし生活になっちゃう。30.2K。頑張れ !1000 人の男の子、頑張れ！みんな強っ。アンギョドンナイス。ラストバトルアンギョドンナイス。それは優しい。普通に優しい。日刊がそろそろ。それは優しいって普通に。普通に優しい。みんなで協力残り 30K 頑張ろう。みんなで頑張ろう。シナモン一体ずつなんとかシナモン一体ずつ行こう。ありがとう、ありがとう、カメちゃん。すごすぎ。あと4分でシナモン一体ずつ。行くぞ、もうほんま50分やな。からの99位入り込もう。頼む、マジで。あと4分。マジでここは勝ちたい。本当に今どうなってる？ありがとう、ありがとう。じゃ、こっからマジで順位見ないと。あと少し。さあ、入り込もう。さっきやったらいいよ。17位に下がってる。17位に下がってる。誰かみんなちょっと力貸してくれ。17位に下がってる。やばい。え、これ来て。ま、日刊まではあと 70.7K。ただ 100K ぐらいやったら入れると思う。ラハマルさん、ありがとうございます。70.7K やったらギリギリやから。サンリオキャラ、ありがとうございます。ラハマルさん。ここが上がってない。日刊やばいね。ほんまに。ありがとうございます。レオさん、こっちが何も入ってないけども、ちょっと待って。ラハマルさん、ありがとうございます。ラハマルさん、すいません。シナサブ、マジで。シナサブ。ラハマルさん、シナサブ、ありがとうございます。ちょ、マジやばい。ぜひフォロー。同じくや、差が縮まってる、ほんまに。やばすぎる。やばすぎる。ナイス。前ありがとう、前ありがとう、マジで。やばい。やばい。17位。ほんまにやばい。やばいぞ。ここ負けられない。あと3分。今57分や。あと28.6やね。マジで、あと3分負けられない。マジで。マジで力貸してほしい。本当に国家勝ちです。ライオン、ライオン3匹、90K でもいける。90K でも。やばすぎて、え、ここで取れないはやばい、ほんとに。10万円よりも少ない金額でいける。俺が5万円送ったらね。やったら。そう、10万円よりも少ない金額でいけるからね。お願い、みんな。じゃあ、行くぞ。今17位。やばい、17位今下がってる。奇跡の初見さん待ち、奇跡の初見さん待ち。やばい、もうちょっと下の追い上げがやばいんで、ほんとマジで力貸してください。マジで頼む。ほんとに力貸してください。カメちゃん残り、ほんまもう90分。あと、もう、あと2分なんで。あと3分、あと3分。もうマジで、マジで、もう今日の残りだけ。頼むぞ、カメちゃん。今日だけ。サンリオキャラクターで、サンリオキャラクターで。タロス10秒やばい、もう50件しかない。差がない、マジで。はい、4。3秒いくぞ、タロス、神にありがとう、ハンギョドありがとう。マジありがとう。おんまか。これやばいか、めちゃ。食べちゃいらっしゃい。おんまか、おんまか。ちょっと追い上げ、いくつだ。神にありがとう。えぐいって、キャピンキャピン、キャピンからの幼稚園の。じゃあ読みまーす。いや、マイもありがとう。ミュートや喋んな、お前ら。
はい、一カメちゃん、ありがとう、大地ケヨちゃん。はい、ラハマルもようやってよ、ありがとうちゃん。マユも、ヨウさんもみんなも。ナメさん、いつもありがとう。マリオヨウさん、ユウさん、アルロニカマイシュさん、カラクマイシュさん、ありがとう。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 残り2分。残り2分。残り2分。マジマジマジ。もう本当に、ちょっと、多分みんなほんまに、マジ近貸してほしい。よし、カメちゃん2000円送るな。ちょっとマジ下がってる。順位が下がってる。カメちゃんも。これ大丈夫か、カメちゃん。マリオが飛んでる。残り2分であれだって。残り2分。差がない、差がない。もうマジで。ったからね、残り2分。ちょっと、ちょっとマジで残り2分。この勝負中、もう、ちょっと早い段階で、マジでもうこの勝負中が全て。ここしかない。マジで。何言ってんの ?17 枚ですよ。17枚ですよ。なんか言ってる。カメちゃん送りましたよ。アンルンルありがとう。アンルンル花丸負けありがとう。59分やん。ちょっと。やばい。ちょっと、あと残り44秒で、残り 70.7K。残り 70.7K です、カメちゃん。これで、日韓に残れたら、そう、団結。はい、あと37秒。あと35秒。あと35秒で、団結を信じよう。いや、無理やって。無理や、カメちゃん。残り30秒。うわ、これ、ライオン3匹いったら日韓残って5万円送れるけど。残り20秒や。行くぞ。頼むぞ。頼む。残り20秒。これで、ライオン3匹いったら。行くぞ、ライオン来い。頼む、残り10秒。頼む残り10秒5万円ゲッチュや行くぞやばいさあ。あと6秒しかないこれは無理だバランマンいや、マユクラスこれは無理だ日韓ランク外だ !0! え、カメ !12 時になりましたユカバランマンユカバランマンどうどうどっちが見てほしいおー楽に楽に反響ありがとうアンルンの反響ありがとうございますありがとうフルマちゃんカメちゃんナイスどうどうどうあやかバランマン12時だったよみんな12時ユカバランマン12時になりましたマジでどう19位あやかバランナイス結局バランマー12位になったおめでとうおめでとうよかったブロソロ19位おめでとうこっからまた進行しますいいお客さんキキララーやばいいいなーこっからもう勝ったら宣言のスローですカメお客さんありがとう19位ほんまに勝ったら宣言は継続ない上からのやついらん行くぞ12倍ゲロシーギョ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 カメちゃんはさすがに行くぞ。方向性を拒む人と一緒に。静け変わった。素晴らしい。カメちゃん。これがすごい。カメちゃん。勝てたら1000円はずっと永久に。言ってるけど、したるっていう人嫌い。あ、シュッシュパパ、シュッシュパパ、シュッシュパパ。シナ、今のうちにさ、フレームちゃんとなってるかどうか確認したい。ちょっとマジでやりたい。これが、この勝負が多分知れるわ。自分の見ればいいやん、こうやって押して。これ、今見て。今もうもらってんの？うん、今もらってると思うから。だけど、ちょっと時間かかるかもしれないな。いや、まだ何にも得点しか出てない。します。はい、それでいい。じゃあ、ちょっとやっぱ、小1時間くらいかかるかもしれへんな。うん。けど、配信したかったら多分設定できんかったと思うけど。配信中に設定うん、やったと思う。うん。そんな続く、あ、大事に。マジで。30分くらい多分。しかよ、マジかよ。じゃあ、やって。ついにいや、亀ちゃんありがとう。勝つぞ。勝ったら1000円や。な。今日は10点で1000円払い続けるわ。カメ、4時ぐらいまでやろうと思って。なんか言ってるで。黙れ。4時ぐらいまでやるのか。リオンでいらっしゃい。100万人超え。やばい。だってデート行くね。カメちゃん。ああ。アミチやろ。最高のこのラストバトル最高です。マジで最高。言ってたの？ほんまに。肌の周りみんななんかアミチと言ってるわ。嘘や。あ、そうなの。俺15万円払ったのにアミチの社名会で。やば。その得点で行くんだけど、あれ？俺だけ損してる？でも。プロソタリーのお金払ってんの。さあ、行くぞ、みんな。これだけが。肌のお友達はみんな、なんかそうなんない。無料で行ってんの男も女も友達。まあ、やばいわ。マジで。プロソロだけ15万払っとるやん。俺だけ15万無駄に払ったってことね。最高最高やん、それ。あごちゃんいらっしゃい。黙れ。カメちゃん何時まで俺。よし、今日ちょっと日韓狙うか。今15位ありがとう、カメちゃん。さすがや。メンバン。俺も今のとこ50位、ありがとうございます。カメバーガーは花との約束があんで。何の約束？ん？バトルの。はい？何の約束？毎日12時超えたら花とバトルしに行くの。なんで？黙れ。3日は読んじゃった。ちょっと見たいね。3日ないんだ。どっちの約束の方が正しいか分かるよね。カメバーガー。そうそう、30秒正しいって何なん？勝てば1000円。負ければ0。
勝つことが正義だ。あ、レオさん、ギョギョギョ。レオさん、ギョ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 。ちょっとレオさんが乗ったらマジやばいんだけど。レオさん、ギョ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 ギお手柔らかにお願いします。カブちゃん、あ、やった。47位シナ、47位でシナだ。シナです。カメ、花丸だ。それそれそれ、マリアどうなったの。ナイス。マリアさんも負けた、87位やし。もうなんか揃えたまである。シナリリギ、あぶねえ。カメちゃん、さすがよ。危なかった。マヨもありがとう。つまるもありがとう。ヨウさんもありがとう。お風呂場ちゃん、シーン、サルベ、ありがとう。で、見てくれた。ナイス。ほんとありがとう。キャラコロ、マジでここでかましてくれてありがとう。これはやばすぎる。ありがとう。48スタート。カメちゃん、1万円ぐらいチャージしとくわ。1万円ぐらいもうチャージしとくわ、カメちゃん。これじゃ、ま、9000円で寝ちゃう。あ、レオさん、お疲れ様です。もう、時間ランキングで。一時でも離れて、夏さ、離れてほしくなくて、ずっとチャージしとくわっていう煽り言ってるやん。いや、黙れよ。何やねん、それ。お疲れ様です。送れよ。さっき送っとくわとかやったらわかるけど、チャージしとくわは別にお前のとこやん。先にもう1万円、送っとけば、さっき。とりあえず、カメちゃんに送ってみよう、1万円。どうしましょう、レオさんも。ないんだったら、47円。僕は、勝ったび2000円いります、LINE ペイで送りますけど。いるわけないだろ、お前、レオさんが1000円。よっしゃ、カメちゃん、1000円。なあなあ、スミカちゃんの新居見た？めっちゃ。え、見てた？ストーリー見た？やばいよね。あ、ストーリー見た、めっちゃ良かった。見てる。え、膨らませてる見た？あ、見た、なんか。いや、あれ、家の中で膨らませるやつおらんて。いやいや、なかなかおらんよね。うん。ね、マジで家広すぎて、なんか外で遊ぶ、なんか庭とかのめっちゃでかい豪邸の庭とかで遊ぶやつを家の中で膨らましてる。そう、家の中で。俺もこれ家にやんのかと思って。やば、笑ったもん、それ見て。恥ずかしい。家で膨らませんのみたいな。やば、めっちゃ。何いらっしゃい。カメナイス。俺やった気遣い違ったらごめん。ランキングのやつめっちゃ確認してた。マジでありがとう、本当に。カメちゃん、今日は寝落ちせずに一生勝ち続けような。カメバーが昨日も花の枠で寝落ちしてた。そう、すぐ、寝落ちするよね。寝落ちか、シャワー行くよね。いやー、もうやばい。ほんまによかった。シナとプリンはもう、オワコンチャンネルやお疲れ。うん。あ、レオさん、どんどんどん、ハンギョドン。あ、レオさんがおんの？そうだから、見かけた。もう今日はやりきったみんな。レオさん、俺ホテルの人に注意されたら、あんまでかい声出せない。言ってすみませんでした。顔がうるさいんで、ちょうど声小さくて、ちょうどいいかもしれません。ちょうどいい。黙れよ。口数多いし。ちょうどいい、ちょうどいい。よし、お前だって口数多い。はい、どんどんどん、どんどん。うるさいもん。レオさんどん。顔はマップにとる。ちょ、日刊も。ちょうどいいよ。これぐらいでちょうどいいやん。ちょうどいいやん。聞こえるか、俺の声。あと枠を変えます。フレームを。レオさんは多分、声聞きに来てない。その顔を見に来てるから大丈夫。もう、オツ早いで、21になる。じゃあ、ミュートで行こう。はぁ？ミュートで行こう。なんで風呂入ってる。おしゃれ。でも17位マジ危なかった。風呂入ってくるわ。もう20位との差あんまなかった。なんでや。もう全然入れてあげないよ。え、何？プリン将軍はオワコンチャンネルね。最後なかったら、もうサンリオは落ちてたね。いいね、ありがとう。ミミは47の17です。天元様おはよう。ありがとうございます。素晴らしい。今100位。100位です、みんな今。レオさん、今日日刊1位取るか。レオさん聞いて今日、100万人超えるとか、あるとか、ね、あの、デート行ってくんね。全員見るや、こいつらうるせえから。レオさん聞いてください。今日ね、100万人超えの TikToker のアミチとね、夜6時からね、デート行ってくるんですよ。それで、日刊1位、もしね、取れてたとしたらね、すっごい自慢できるんですよ、アミチさんにね。だからレオさん、今日はね、ユニバ投げまくりましょうか。はい、どんどんどん、どんどん、ザコギフトありがとう。レオさん、マジでユニバ行こうぜ。はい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 。なしてんねん。ハンギョドンだ、ドーン。ハンギョドンだ、ドーン。レオイケメンや。あ、ミュート会です。でも、バラない。チキンバラありがとう、本当に。バラください。ギョギョギョ、バラください。バラください。バラください。バラギョギョギョ、めっちゃ久しぶりじゃない？そう、最近マジでさ、みんなさ、モデレーター全然来てくれへんから。ユニバー。いらっしゃい。ごこで。ユニバーさー。ラーメンズルズル、ナイス。レシ。よーさん、バラありがとう。バラナイス。バラ、バラバラ。リンカちゃんいらっしゃい。30秒2倍。はい、どんどん。2倍。ジュリーいらっしゃい。どんどん。2倍ポイント。30秒2倍。あ、まゆちゃんも。あ、ベールさんありがとう。ラーメンずるずる。
レナタさん、16秒2倍。まあ、だいたい、マジで。アメちゃん、どんどん。最高だ。本業だ。来た。うそ、花丸だ。大丈夫、あやか。ほんまに自分の楽しいぐらいにしてな。みんな。まさくん。最後、追い上げた人、マジで。あやか。違う、あやか。違う、あやか。あやかちゃん、ありがとう。最後なかったら、障子が。あやかだらけや、花のリスト。セミカさん、最近全くやってないですね。20位と差なかったから。あ、ちょ、みんな聞け。レオさんが、スミカさん最近全くやってないですねって言ってけど、いや、全くやってないけど、久々にやった時に 3M 投げてたやん、レオさん。確かに。声の森。3M て。あ、M って。3M て。あ、M、投げすぎや。なかなかやらんわ、そら。そりゃ 3M も与えたらもう、まずは。軍曹いや、しかも、おやすみありがとう。スミカちゃんは、でもそれぐらいにしてほしいね。休んでくれないと体調崩すやん。あ、そうそうそう。スミカちゃん、だって前ね、レオさんに投げてもらった時も、目痙攣してたからな、疲れすぎて、ね。そう、疲れすぎて。ちょうどいいんじゃないですか。うん、スミカちゃんって休むこと知らんから、でもどっちにしろ配信せんくてもさ、ご飯行ったり遊びに行ったりしちゃうねんけど、休んでほしいねん、とりあえず。寝るへんねん、あの人。アクティブやからな。ほんまに寝るへんねん。ずっと。結構アクティブ。ゆりなちゃん、めっちゃ投げるの止められる。いや、違う。あやか、もう、あやかが大丈夫なら嬉しい。いやいや、本当にね、でも、あやかが嬉しい。苦しくないかなと思って。なんか、花のためになんか申し訳ないやん。これ一生大切にします。これ食べてる。これうまいのよ。食べてるアーモンドフィッシュ食べちゃう。嬉しいねん、めっちゃ。あやかいないって聞いてるんだけど、ね、そのプリン将軍がなんかトレカのね、オンラインやるときもね、ちょっと、福袋買うな。おおおお俺もね、両方やってる。女の子も、プレイヤーも。一番大事や。うん。トモさんの回来るかと思ってた。男の人はいいねん、別にちょっとぐらい。お金いや、ちょっとね、予定入ってて。うん。あと俺、デッキないんで、今、レギュレーション変わってから新しいの組んでないんで。あ、そうなんですね。じゃあこれからっすね。はい。ちょっと組まなきゃいけないんで、ちょっと調べようかなと思って。2個、2、3個。またじゃあ、ちょっとその会の時また、会う時やりましょう。お願いします、また。はい、ぜひぜひ。亀ちゃん、レオさん。向こうは3桁チャンネル、お得に。向こうにはめっちゃ強い。妹たまにしてるよ。でも、もう最近はしてないから。いや、もう。いや、やつこれ。アーモンドフィッシュ。あ、唐揚げさん。あ、唐揚げさんじゃん。あれ、唐揚げさん、消えたか。協力、みんな団結ね。あやかにばっか頼らず。本当にありがとう。ダイエット中だから、なるべくね。カメちゃん、ハートン、行くぞ。頼むぞ。勝てたら1000円や。カメちゃん。レオさんもユニバーや、行くぞ。あんま大きい声出されへんね。ホテルの人に仲裁だから行くぞ。そんなこと言ってたら他が応援したくなくなるよな、勝ってても。残り5秒。行くぞ。かわいそう。プロプロのリスナーさん。何でやん。黙れ。だってさ、他の人にはさ、勝って。はい、歯のミュートにしてあげましょう。お疲れ様です。はい、感謝します。1位はレオさんですか？宇宙？さすがやな、レオさん。ユニバや。ありがとう、いつも。大好きだよ、宇宙。カメちゃん、431個。いや、これは元取れたぞ。カメちゃん。マジで。眉つばめません。初めては利益出る、出た人。お得に買ったと。ありがとう。そうなんだ。アーモンドフィッシュ、初めて買った。ありがとう。マジで俺、ごめんよ。その仕様が全然わからんくて。でもありがとう。カメちゃん、利益出てもうたよ。そのスコアやったら絶対カメちゃん25になってる。カメちゃん、それ、絶対利益出てるやん。431コインでしょ？もうええやん、700円ぐらいでさ。だから、細かいな、お前。細かいこと計算して。得できちゃう。カメちゃんに得できたよって報告してあげたよ、お前。今。うるさいなぁ。いえ、レオさんとスミカさんに実際。いや、もう。ゆういち！え、そうなの？知らねえよ、それ。初めての日。カメちゃんおめでとうだ。うるさいなぁ。スクショしといた。よかったな。あ、ゆららちゃんおはよう。レオさんのおかげで。いや、レオさんにもちょっと LINE ペイで1000円送りますよ、レオさん、勝てたら。始まった。LINE 交換しました。レオさんの LINE は持ってんの？いや、持ってない。え、スミカちゃんも持ってんのじゃん。いや、わからんでー。LINE 交換してですね。レオさん、LINE 交換しますか。勝てるたびに1000円を LINE ペイで送ります。おもろすぎやろ。まあ、お前ら相手にならんわ。高人いらっしゃい。あ、しょうもないから、お前ラストバトルな。うん、あ、いいやいいや、ラストね、じゃあ、これ。じゃあ皆さんラストです。どんどん相手にならんから、お前。本当に皆さんありがとうございました、今日は。今日も長い間お付き合いいただき、本当にね。ベルコブからのセロジから。パピポピー。シナさん、どういたしまして。ありがとうございました、皆さん。シナさん。シナさん。感謝です。シナさん、どういたしまして。どういたしまして。何が？誰が誰に言ってんのか。どういたしまして。何時までしよう。決めてないねん。なんか、いや、ありがとうございました、スタンド。ええ、おい、プリンに言っとらんて。せいぜいらしい。カメちゃんに4000円も。ありがとう。いきなりありがとう。ありがとうございます。素晴らしい。カメちゃんにも4000円も送れている。素晴らしい。すごいじゃん、本当に。感謝ここしちゃってんじゃん。さあ、
ありがとうね。レオさんも。ありがとうね。シナラッキョ。シナ何時までやる？いやいや、もう今日はもう、でもさ、プロソロ今日さ、シナとずっとやって、シナめっちゃ強かったよな。マジ強かった。めっちゃムカついた、普通に。あー、あるいらっしゃい。花がめっちゃ育ってくるよね、俺のところに。そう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 。何気になってんのと思う。なんて、青津、いや、もう、あとはもうウィニングランだけだから。レナさん、ウィニングラン。ダンベル、ダンベル。俺はあとウィニングランを超えるだけだから。本当、本当、これがラストバトルなんで。タカさんいらっしゃい。本当、皆さんありがとうございます。もうね、力もね、いいありがとう。使っていただいて、もうこれラストバトルです。レナさん、イケメンすぎるぜ。マジありがとうございます。皆さんも今日もゆっくり寝てください。カメちゃんもありがとう。いや、ようやく。レベちゃんやらんのかな、今日早く。ありがとう。レベちゃんやらんのかな。レオさん、さすがです。レベちゃんやりたいな。レオさん、手疲れるやろ、ユニバでいいぜ。100回もタップしなくていいぜ、レオさん。ハンギョドン100回はしんどいやろ。そう、ユニバ100回に切り替えて1位取って寝ようぜ。エルメちゃんやってるやん。行くぞ、レオさん。エルメちゃん配信してるやん。13コインと15コインと29コイン。そうだ、まあ、ようやく、まあ、チャンネルで。もうこの日かけてたから。エルメちゃんやってる。カミリもありがとう、本当に。もうゆっくり寝ましょう。レナさん、頑張る。ハンギョドンドンドン。ラストだから皆さんごめんなさい。ラスト。さあ4人早くさあ、ピーチャレンジバラでいいバラください。バラ。4人バラこれで解放するんで。4バラガビリンバラありがとうナイスガビリンバラバラありがとういらっしゃいあと2人ドンドンちょっといらっしゃい一睡もしてないの。まあ、マジほぼ寝てない。ほぼ寝ずにずっとやってる。はい、オーツありがとうハードミーありがとう2倍です、30秒。マジ寝てないのよ、俺。やばくない？カメちゃん&レオ。でもまあ、今日に限って、ケラゴロハンドミー。30秒2倍。カメちゃん、ハンデドンだと思う。アトミでいっす。20秒2倍。2倍ポイント。2倍ポイントです。モーツァルトおはよう。ちょっと、ドーナツとか。モーツァルトバリ久々よーちゃんギョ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 モーツァルトどこ見てたん？で頑張りましょうはいわー嬉しいわ久しぶりでアイリーいらっしゃい TK いらっしゃい本気出していいよどこでどの枠で花の枠じゃないやろ絶対どの枠で本気出してライブちょっと見たいけどシナバラアルタラーレナータンぐるぐるナイスえ、モーツァルトの方。レオさんレオさんすげえレオさんシナガラアルタだよレオさんエグレオさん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 ありがとうございますレオさんに気に入られたミスモン勝ちみたいなのやっぱやろうあとラストバッチャーが高いよ。高いよ俺は。スルマルちゃんのマジでほんまや。モータルとか言ったんかめちゃくちゃ嬉しかったけど。ほんまやばい。リサほんま感謝やばい。プリンところ行ってもうだよ。くっしょ、プリンところ行ってもうだよ、レオさん。さあ、いらっしゃい。これ来たーやけど、ちょっとカメちゃんこれ。襲われてるって。絶対ありがとう。やばいよ。めっちゃいい勝負やんけど。レオさん。じゃあ、アキラいらっしゃい。アキラいつもありがとう。レオさんが参加しましたが、一番。カメちゃんが参加しましたが、このように。あ、私、ウッサ。ウッサ、差し込みますから。やってくれた、リサおはよう。最後勝ってもらおう。最後勝ってもらおう。どんどん。レオさん。いや、きっと、そのね、襲われてるのがね。終わろうかリサ、ピンポン、ピンポン、ありがとう。ザラス40秒最高。絶対。ちゃんと、ちゃんと。レオさん、ほんまに。アキラ、ありがとう、レベル12。どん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 、レオさん、さすが、ほんまにかっこいい。マスコミできる人、レナータン。レオさん、イケメン、うさみみちっちゃ。はい、私、うさ、うさ、レオさん、うさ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 、イケメン。やばい、ラスト、ラスト、誰か差し込んで、最後差し込んで、投げて最後のパワー、行くぞ、ラスト最後の最後のこれで終わりだから、パワー差し込みないか。やばい、やばい、これはやばい。やばい。投げるのかい、モーツァルト。どこでも投げてないよ。やっぱ。レナータン。大丈夫、大丈夫、クレームくるやろ。大丈夫、クレームくるやろ、絶対。結局、大丈夫、こいつ。あやかーって、チュンってしきしきやー。私、気づかれたんだ。大丈夫か、こいつ。レナータちゃん。なんでキャビに対応するんだ、これ、ありがとう。はい。感謝します。1位、レオさん。すごいよ。23.2 キロ投げてくれて17位やんか。やっぱ。ありがとうございます、レオさん。ちっちゃい声のプロソロ。
いい感じですか？ありがとうございます。レオさん。で、さっき注意されて、で、めちゃくちゃ、もう日課もらうぐらいで辛い気持ちだったんですけど、レオさんと、カメバーガーちゃんが投げてくれたおかげで、カメちゃんだいぶ得したな。よかったな。レオさん、ありがとうございます。本当に LINE ペンで1000円送るんで、よかったらライブ公開しましょう。レオさんもカメちゃんも本当にありがとうございます。そして、マユも、ようやった。コマニーも、レオさんもみんなまとめて。1000円なんかよ。完璧で究極のビクトリー、黙れ、ごちゃごちゃ喋るな、お前。はい、レオさん。はい、私、うさぎちゃんです。ふぅ、ふぅ、ふぅ、ふぅ。レオさんのうさぎ。長い。お前、長い。こいつ、やばいな、ほんとに。カメちゃんもありがとう。レオ。また送ってもらって。終わりやろ？長いって。あ、お前、あ、じゃあ、あの、花、お前、ニコラや、お前。あ、喧嘩売ってんな、お前。ニコラや、ちょ、プリンとシーン、ありがとう。また、ちょっと。ありがとう。ありがとうな。ありがとう、本当に。お疲れっす。マジでありがとうございます、皆さん。カメちゃん、ありがとうございました。じゃあな、お疲れ。何やねん、こいつ。やっと二人きりになれたね。ちょっとプロソロ、マジで、花はどうでもいいけど、もうちょっと気をつけた方がいい。でも絶対怒られる。いや、このくらいの距離で喋ってるから、実はそんな大きくないね。いや、キヒーって言ってて、テンション上がって言うてたって。やっと軌道になってきた。花もちっちゃめにするから。うん、レナタ、両方がちっちゃめにしたら聞こえるやん。そう、大丈夫。じゃあ、俺、近くで言ってみたら。絶対注意されるに一票、はい。いや、もう注意されたからええねん。じゃあで、一回、じゃあで、何回もあれやったら強制退、あれやで、退場やで。だけどさ、もうどうせ、明日が最後やから、許してくれるって大丈夫や。絶対、もうさっきよりちっちゃい声でやってるから、ありがとう、レオさん、ありがとう、カメちゃん、行くぞ。みんな4回タップね。昨日持ってきた。いや、稼ごうとすな、カメ。はい、まゆちゃん、ハンギョ飛んだの。レオさんも今日すごいやん、めっちゃ頑張ってくださってありがとうございます。いや、ほんまにね、もうカメちゃんにもレオさんにもね、もう勝てたら1000円送りちゃう。トイレ行ってきて、一応ずっと我慢して。行ってこいや、これ。カメちゃん、レオさん、やっと静かな時間が流れましたね。僕はね、いつも大きい声でね、いろいろ言ってんですけど、ホテルマンの人にコンコンコン、うるさいんで黙ってもらっていいですかって言われたんで、今日はあんま大きい声出せないですよ、すいません。今東京いましてね、いろんな人と会ってきましてね、僕ニート卒業しそうです。なんかね、やっと声聞こえた。さっきまで声聞こえなかったよ、すいませんね。カメちゃんすいませんね。まあ、ヨハンギョドンね、ありがとうございます。ほんまにレオさんもこんなに長時間見ていただいて、カメちゃんもこんなにね、いっぱい投げてくださって、本当にね、もう二人ともね、もう大好きです。ありがとうな。愛してるぜ。うん。愛してるぜ。愛してる。うん。行くか。1行くか。うん。夏なやその顔は。うん。静かだね。非常に静かだ。ちなみにすみかちゃんは、俺が東京に引っ越すっていう噂を聞いて、すごい喜んでくれてたみたいです。ぜひね、レオさんと俺と、そしてカメちゃんで、すみかちゃんの家に遊びに行こうな。めっちゃ喋ってるやん。誰？ナイス J! ピンピン、ギョギョ、ナイス J! ありがとう。そりゃ行くさ。ハナちゃん、アヤカ、ありがとう、ギョギョ。みんなもちょっとトイレ休憩挟んで。トイレ休憩。ミカ、ギョギョ。コーラばっかり飲んでるしょうもないやつに勝つの前バランマ行くぞ。かましたね。レオさん。カメちゃん、レオさん、どんどんどん、ハンギョドン、レオさん、どんどどん、カメちゃんもハンギョドン、ありがとう。はい、どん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 。ケンケンピン、おはよう。さすがや。もう50秒2倍。100万人超えのキックとかの。みんなやばいぞ、向こうにレオさんがいるぞ。カメちゃん、カメちゃん、カメちゃんもイケメン。はい、レオさんとカメバーガーもなんでそっち。もうみんな、うわ、誰や、おぉカメちゃん、レオさん、カメちゃん。かわいい。かね、あやかないす、かわいいだ、ぎょぎょぎょん。かめちゃん、レオさん、いや、負けてるで。何すん負けてる。急げ。大阪の村長いらっしゃい。ケンケン、ケンケン、いつもありがとう。ケンケンピン、いつもありがとう。こんばんは。ぎょぎょ、ケンケンピン、ぎょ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 気まぐれさん、いつもありがとう、さっきから。はい、どんどんどん、レオさん。みんなやばい、レオさんとカメバーガー、両方取られてる。取られてんじゃないねん。俺のこと好きやねん、レオさんも、カメちゃんもな。はぁ、あ。お前、日刊ないじゃ言ってみろ。よくわかってないな。日刊ないじゃ言ってみろ、お前。おどうも、23位です。それは、だから、今は、ないですか？今の時点でやろ？河本純一、16位やん。河本純一、東京に引っ越すんだったら、そうなんです。
東京に引っ越すんです、そうです。え、ただ、兵庫県のね、自宅の教室も、もしかしたら残すかもしれないです。うん。え、どこに引っ越すん？東京のどこかわからん。とりあえずでも東京に引っ越してこいって言われてる。飯田さん。あ、飯田さんやろ？でも断るんじゃない？いやけど迷ってる。飯田さんを通していろんな人と会いたいし、まあ2年間は頑張れって言われたからさ、2年間やったら一応その兵庫県のさ、家賃まあ、含めて固定費20万やよ。そこを、まあ保険で置いといたらさ、2年経ったらまた戻ってもいいし、みたいな。タイルを立った方がいいとは言われてんやけど、いやけどもったいない。お前2年同じことを頑張れる人なん。ベラっと。それ、花にも言えるやけど、2年同じこと頑張れんの？いや、だから、できないから TikTok ライブやってるんやろ？そうやな。うん。いや、俺もそうやねん。大阪に引っ越すよ。なんでやねん、亀ちゃん。大阪に引っ越しても、もう無理やねん。いや、絶対そうやと、花は、プロソロが成功とか、そんな関係なく、普通にプロソロの性格考えて。いや、俺も思うねん。なんか、普通に、飯田さんに誘われてからやりたいって気持ちもめっちゃわかるけど、普通に多分自分の人生で、ちょっと結局やりたくなくなって辛い思いすんな、プロソロやと思う。なんかその、一年も経つ前にもうしんどいって、ってこう、なると思う。ほんまライブやりたいのに、それに行かなあかんっていうジレンマに今度また絡んでる。そうそうそう。やっぱそうやんな。断ろうかな。とりあえず社長ファイトクラブが、YouTube で放映された。ちょっと、亀ちゃん、勝ったら1000円。勝ちたい。さん、勝ったら。勝ちたい。レオさん、よし。カメちゃん。カメバーガー優しくない？キラキラ日差しを浴びて、おだまりミュートで何言ってるかわからへん。お疲れちゃん。カメちゃん、レオさん。さすが杉田玄白。やっぱり頭がいいレオさん。そしてかっこいいカメちゃん。二人とも最高だ。二人とも頭いいし、かっこいいし。勝たせてくれて本当に優しい。愛してます。はい、感謝します。一カメちゃん。ようやった。天才や。レオさんもこんなに長い時間見ていただいてありがとうございます。よかったらね、スミカちゃんのファンマの後ろにね、そのままのファンマをつけていただけたら、ありがたいです。なんつって。お取り上げと、そして前もね、はい、みんなまとめて。完璧で究極の余裕さんの一人。で。あやかん、チュチュチュシキシキや。ミュートにしますけどね。プロソロ誰かの下で働くの絶対無理やと思う。いや、それ俺も思ってんすよ、カメちゃん。俺も思ってんす。そうなのよ。俺も思ってんのよ、ね。みんないいね、書くないし。よっしゃ、カメちゃんにね、約束の1000円やな。あマッチマンでいらっしゃい。勝てる気あんのお前。勝つつもりあんの、ん、勝てよ、お前。かかってこい、お前。んなんかそういうのも余裕でしょ。のんちゃんいらっしゃい。あ、お前もう、勝つ気ないやったら違うとこ行くけど、お疲れ。どうすんねん。なんかその、自分、まあ別に、じゃあ違うとこ行けばって感じ。はい、どうぞ、勝手に。どうでもいい。その、買ったら1000円っていう、そういう、なんかそういう感じでやっていって、まあどんどん。はい、ミュートにして、じゃあな、コーラ。本当にね、涙でね、メガネがね、汚れちゃいましたけど、僕の心は汚れてません。レオさんもカメちゃんもね、本当にもう純粋無垢な心で応援していただいてありがとうございます、ね。いやー、ちょっとね、正直ね、もう、働きたくねえっす、僕。働きたくねえっす。でも、飯田さんと仲良くなって、いろんな人とは会いたいです。うん、これ、ジレンマっすね。うん。じゃあちょっと、もう、ユタ氏行きましょうか。ユタ氏に勝って。うん、もう、ね。お疲れ様です。ユタシさん、お疲れ様です。元気ですか？マジ、コンクリートみたいな顔してんの、こいつ。やば、こいつ。暴言がやばい。いじめ嫌がらせがやばい。なん、次は何、なんでそんな小声な？今、アパホテルにいるんですけれども、ああ怒られましてうるせえっつって、はい、ちっちゃい声で配信してます。はい。そうです。そう、亀ちゃん、引っ越し、そう、引っ越しやめた方がいい。ユタシ。カメちゃん、こっちに見ればいける？無理や。こっちにはな、レオさんとカメちゃんっていうな、二人の天才がいるんだ。レオさん、マジで昨日ありがとうございました。え？何？レオさんからなんか。最近な、スラできたらな、投げ逃げしてくれはんねん。投げ逃げ？何を投げてもらったの？30系ぐらい投げて、どっか行かはんねん、いつも。一言もコメントせんと。だからいつもレオさん、ありがとうございますって言う頃にはもういいひんねん。絶対、しかも勝ち負け全然関係ない。普通に負けたのにもかかわらず、あ、レオさん、ほんますいません、ありがとうございますって言ってもういい日、ぴゅっていい日なの。不合な遊びですね。レオさん、カメちゃん。行くぞ。もう俺はね、東京で就職するかもしれん。東京引っ越さなあかんとか言われてて。
そうなんか、カットとか、レオさんバルーンよね。あとで言うたし、映らんか。そうあ、そういうこと。レオさんすごい好き。そうですね。確かに。バラいらんで、うんま、バラうんま、レオさん。ああ、バラでもお金や。黙れ。行くぞ、みんな、メガネがすごい汚れている。俺の心は綺麗だけどな。うん、レオさんとカメちゃん、そっちで1プレスロ飛ばしたらもう大声になってしまって、追い出されるんちゃいますか？大丈夫や。大丈夫や。ちっちゃい声で元気になれるから。レオさん、どんどんどん、ハンギョドン、レオさん、どんどん。それ10本でいってほしいな。いけるかな。あー、ミーヘン、ありがとう。ありがとう、ありがとう、ユーありがとう。こいつしつこいからバトル1回始まったら。レオさん、これいける人いるかな、ちょっとでも。ちょっと4桁目指したいな。ハンギョドン、ユーありがとう、ミーヘン、ありがとう、アチマルありがとう。そう、団結してほしいな、団結。団結してほしい。団結してほしいよ。いけるかこれみんな。団結してほしい。ありがとう。ポピー、ポピーありがとう。ポピーありがとう。ありがとう。サリトムチーありがとう。あ、4桁までほど遠いわ。あか、弱すぎる。眉、ブルマ、ナイス。いいね。ちょっと弱いなぁ。カメちゃんも。これ、チーありがとう。ナイス。みんな頑張って。絶対勝ちましょう。頑張って。絶対負けるんだ。みーちゃん、選択。カメちゃん、ブルマさん。この男は非常に調子を吹いてる。見たらわかる。あっこー。ちゃらわ、ちゃら。ちゃらよ。頼むぞ。カメ、レオ、カメ、レオ、カメ、レオ。どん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 。カメちゃんに、バトルで勝つたびに1000円 LINE ペイで送るっていう、契約結んでんだけど、勝つ気ないやん、カメ。で、レオさんも、さっきからハンギョドンばっかりやねん。いや、でも、たまにシナポロで投げてください、ほんとに。おっす。おっす。ほんとに。いや、レオさんほんま優しいよ。レオさんはマジで優しい。はい、レオさん、はい、どんどんどん、ハンギョドン、レオさんのどんどん、はい、絶対活動負けられるわけなーい。すみません、はい、レオさん、こっちで300系行ってくれますか？ 1 位行きたいです。300系？メダリすぎやろ、てめえ。なん、300系？ 30 系じゃなくて、やりすぎやろ、ほんまに。はい、どんどん。おそろのカビゴン被らないですか？いや、お、カビゴンじゃないもんだって、帰れやもん。帰れない。東京まで行って、その持って行ったの？そうそうそう。4個ぐらい持ってきてる。けど、東京でまだ1日しか配信してない。もう3日ぐらい経ってる。東京いんの今、てか。ね、社長ファイトクラブっていう YouTube の企画があって、そこで、春木海さんとかラファエルさんとかあって、まあ、飯田祐希さんの会社に採用されてん。で、それで、面談を昨日ぐらいか一昨日ぐらいにやって、で、マーダーミステリーっていうね、なんかそのボードゲームがあって、まあ、それのなんか店舗を、やるらしいね、飯田さんがね。で、それの、店舗責任者になってほしいって言われて、そのために東京引っ越さなあかんとか、いろいろなって、で、月35万払うから、みたいな感じなんやけど、けど、俺はどうしようかな、みたいな、迷ってんのよね。まあ、けど、飯田さんを通してさ、そのいっぱい有名人が来るわけよ、そのお店にね。そう。すごいやん。そう。で、すごいけど、いや、ちょっと、マーダーミステリーにハマれるかな、みたいな。お前も TikTok 卒業やな。てやねん、やだわ。TikTok 好きやもん、俺。やだよ。TikTok ライブ卒業やな、お前も。やだよ、俺、もうバトルして、はい、レオさん。はい、どんどんどん、ハンギョドン、レオさん、どんどん。レオさん一人でもうこれ、全然ひっくり返るが余裕で。当たり前だろうが、はい。レオさん、絶対に。小指負けない。はい、イケメン。ナイス。みんないいね、ありがとう。いいねね、初見さん連れてきて。はい、カメちゃんとレオさんで勝ちましょう。勝ち逃げ取るんや、こんなのは。いつもは。43回負けさせられたかな、誕生日にこいつ調子こけやって、お前。はい、どんどんどん、レオさん。勝てるわけねえだろ、そのスコアの。やつで。ちょっと、レオさん、ほんまに、カメちゃん、レオさん。ちょっと、みんな差し込みやレオさん、カメちゃん、レオさん、カメちゃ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 ん、レオさん、え、嘘、負ける、普通に負ける、え、嘘だろ、はっ、ちょっと待って、ちょっと、うまい、カメちゃん。負けたらちょっと、うわぁ差し込みがなさすぎるえぐいて、キャピンキャピン、キャピンカード、よいかと。プロソロを勝たしたらあかんっていう、そういう暗黙のルールやったで、ゆゆブルーそんなんねえわ。そんなんねえわ。はい、黙れよ、お前、負け組が。はい、1位はカメちゃんだよ。さすがだよな。一緒にチャオチュール買いに行こうな、カメちゃん。そして、レオさんは、今日、ここへのプロソロの方がいいですか？ここへのプロソロがよかったら、もう全然レオさんとかカメワーガーさんに合わせますからね。本当にありがとうございます。みんなまとめて。完全なるビクトリー。ちょっと差し込みが少なかったっすね、うちちょっと。え、ゆたしくん今日課ないだの？ん？え、まだ俺始まってばっかりやねん。うん、そうだよね。けど、クジラのダイビング差し込んでくれてありがとう、ゆたし。さっきだ。ありがとう、ゆたし。大好き。うん。本当にありがとう。あ、今ちょっとごめん。カメちゃんに1000円送ってる。うん。勝つために1000円送らなあかんルールやねん。うん。レオさん。もう一回や。もう一回お願いしますやるが、これ、お前。受けろや、まだ待って。ちょっと待ってね。
カメちゃん笑ってる。ちょっと待って、レオさんがいらっしゃらなくなりました。あ、もしかして、あ、こいつ笑ってんな。あ笑ってな、何も喋らんときな、こいつの枠言ってんね。ちょっと見たろ。くっそ、こいつマジ言ってるな、絶対レオさん言ってるな。絶対レオさんが言ってるっぽいから、ちょっと見るぞ。ユタ氏の枠に覗きに行って、レオさんがいるかいないか、レオさんがいるかいないか。あれいないな。いないな、てめえ。ラオフというのもありますけど。いやいないな、さすがに。カメちゃん、うん、勝利の余韻に浸りながら笑っとこうな。カメちゃん、俺ちょっとお手洗いで行ってくるな。うん、またな。うん、ユタ氏もごめんな。うん、またな。うん。カメちゃん。カメちゃん、こっちに来い、今すぐ。カメちゃん。お前の小声めっちゃでかいから聞こえんねん、お前。カメちゃん、今すぐこっちに来い。てか、いいねがマジで弱いな。いいねが弱いな、こんな人数いて。まあ多分野獣馬ばっかりなのな。トゥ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 。なあ、いいねめっちゃ弱い気がする。てか、クソ弱いいいね。ありがとうみんな。いいねしてくれてる人ほんまにありがとう。トゥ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 。小雪ナイスー。ただいまカメちゃん。ユタシお兄さん、元気してますか？行くかみんな。あれ？カメちゃんもいなくなったよ。なんで？え？じゃ、カメちゃんお帰り。じゃ、来い。カメちゃん今バトルで儲けるバトル、ビジネス中ついてるんが、それ赤字やからな、カメちゃん、それ。ちゃうで。ほんまに2桁3桁やったらマジでプラスになってんさっき。普通にプラスになったからガチで。ほんまにプラスになった。ほんま？ほんまにプラス。だってタップだけでもし2対1やったら普通にカメちゃん1000円プラスやん。そういうことか。そういうことか。あっこナイス、チーナイス。そう、団結しようみんなで。ちょ、団結が少なーい。ちょっとうち、マジで団結少ない。どうした？今日ほんまに弱いわ。今日マジで夜弱い。でもないっす。いや、やば。大丈夫や。勝てるかもしれない。ありがとうって、ノリハート。今日ほんまに弱いわ。ビジネスって、面白いよな、カメ。どっちみちでもこれで1000コイン差し込んだらもう赤字やで。いや、さっきの、プラス分と総裁とかしたりしたら、プラスよ。うん。みんな頼む、団結してくれ。いや、カメちゃん人任せすな。活動。カメちゃんあと7000円くらい多分残ってた。ちょっと今日団結弱いなぁ。ああ。カメちゃん、あと5000円残ってるぞ。え、ユタ氏はなんかその、え、うん、どんな感じ？もうずっと TikTok ライブでっていう感じ？今のところは。うん、いや、俺もずっと、うん。いや、別に現場撮ったりできんで。うん？できるで現場撮ったりしてすんの。あ、そうかそうかそうか。いやけど、まあ、できるけど、まあ、やってないっていう感じでしょ。TikTok ライブの方がいいよね。絶対。俺もそうやし。まあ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 。まあまあまあ、そっちの方がいいかなと思いつつも、うん、って感じだな、最近。わかる。いや、じゃあ、引っ越したくないんだよね。引っ越したくねえし、マーダーミステリーにそこまでハマれるかっていうところで。なんか人狼ゲームみたいなゲームやけどね。なんかもうめっちゃ人生の岐路みたいな感じやわ。どうしよっかな、みたいな。どうしよっかな、今日もやめよっかな。これ調子悪い時でたまにあるよな。だけど前めっちゃ調子よかったんじゃない？ 3 やったっけ ?4 やったっけ？なんか 1.1M ぐらい言ってたよね、昼だけで。よう見てんな、お前。ヌートバーじゃないけど、なんかヌートバーっぽい名前のやつがめっちゃ投げてた気がする。あ、ヌートバーとヌートバーの筆者とヌートバーの運転手いるから、うちもで。全部同じ、一人の人物が。ちゃうで？違うじゃない。マジのヌーちゃんの会社の人やで。え？マジで？マジやで。あ、でも運転手してるとき、あれやで、お前。月600万とかやで。運転手に600万払ってんの？そうやで、月。月600万？月600万やで。払いすぎやろ、マジで。で、その3人、運転手と、秘書と、が、2人がモデで新しくなった。だから、この間、運転手だけで400系使ってたし、秘書だけで200系使ってた、1人で。やばすぎやろ、マジで。一ヶ月そう。で、最初にユタシンとこ行けって、俺のとこ来て、モデ追加したよ。いや、そんなことあるんやな。ちょ、カメちゃん、え、負けたら払われへん。差し込めや、マジカルキャットや。いける、カメ。いける、マジで。カ
マジ食べちゃった。あかん、ほんま差し込み弱い。ちょっとうちほんまにやばいわ。すごいわ。ちょっとほんまに弱い、今。みちゃん。えぐいてキャピンキャピン、キャピンからの、よいちゃんと、楽勝にビクトリー。ミュート解除。カメちゃん、ありがとう。愛してるぜ。ありがとう、もう。どうするの？え、ゆうたちなんて？やめよっかなぁ。2連敗しちゃったね、ゆうたし。いや、あんまり悔しくないんやけど、あんまり悔しくないんやけど、なんかちょっとこの伸びがちょっと悪すぎるなぁ。まあ、0時超えたばっかしやからっていうのもあるんじゃないの？でも。いや、関係ない。もう0時超えたら強かった時は強いからな。まあ、日曜日っていうのもあるけど。なるほどね。まあ、けど、ゆうたしはほんま、なんか、切り際とかさ、調子いい時は続けるからさ、まあ、ユタ氏がそう判断するやったら別にいいんじゃない？ちょっと弱すぎるなぁ、団結が。ラストバトル。投げてくれてる人に申し訳ないもんな。確かに。負け続けるとちょっと士気が下がるよね、確かに。いや、士気は別に下がらへんねんけど。あ、そうね。うん。まあまあ。士気下がらへん。じゃあ今投げてる500コインとか投げてくれる人の負担がな、全然違うから。まあ、そうやな。他がちょっといかなさすぎてやばい。確かに。アッコいいよ、アッコ頑張ってんもん。いいよ、全然アッコ。ちょっとさすが団結が弱すぎる、今日。今日多分今までで一番弱いかもしれん。そうやな、いつもなんか、4桁は確実にいってるイメージがするけどね。今日マジで弱いわ。異常なぐらい弱いかもしれん。まあ、毎日頑張ってるからな。まあ、波はあるでしょ。時間帯の問題もありけりで。いや、別に何でもいいんやけど、そこは。もうそれやったら時間を使いたくないからな。まあそうやな。もったいないよな。え、どうする？もう、これで終わりでもいいし、もう一回やってもいいし、どっちでも大丈夫。俺はね。まあちょっとラストやろうか、とりあえず。よしよしよし。よろしく。ちょっともやばいな、ほんまに。まあけどほんま、ユタ氏は調子いいとき、マジ調子いいからな。もう見てて、だって枠投げでライオンとかさ、アダムの夢とかも、格変やみたいな。まあ、タップする人がもう少ない。もうあと矢島ばっかりやねんな。なんか今日。今日やばい。タップも少ないし。そうだよね。俺もカメちゃんもおらんかったらもう、俺もそんな感じだからさ。アッコも投げんでいいよ。ちょっとアッコのちょっと負担でかすぎるから。カメが寝落ちするまで今日は配信しようかな。愛してるぜ、カメ。さすが。大好きだよ。お前カメちゃんおらんかったらきついな。いや、ほんまにきつい。レオさんも来てくださってほんま嬉しかった。よし、カメちゃん。けど、ユタ氏をさ、LINE ペイでさ、1000円とかさ、めっちゃ貢献してくれる人おったらさ、1000円勝つごとに送ったら、面白いんじゃない？わからん。知らんけど。したくないよ、俺。これ終わったら風呂入るわ。カメちゃん。カメちゃん、風呂入っちゃうの？カメちゃん。カメちゃん、風呂入っちゃうので分かったよ。じゃあ、とりあえず、ユタ氏に。三回連続勝って逃げるかよ。俺ちょっとやばいわ、今日ちょっとなんか。たまたまでしょ、そんな。俺もカメちゃんおらんかったらずっと逃げてやで、そんな。あと盛り上がらんよね。まあまあまあ。人がおらんかったらな。なんか燃えるバトルじゃないというか。まあね。まあなんか勝っても負けてもみたいなところはあるけど。そう。今なんかそんな感じかも。ね、これほら、62人いてタップが27っていうのはマジでやばい。やっぱ、サンリオのイベント最終日とかね。まあ、いろいろある。今日最終日じゃん。今日最終日やで、そう。だって7人しかタップしてへんもんな。マジでやばいかも。ほんまにやばい。よし、行くか。タップ少なすぎ。たぶんか、ハンギョドンだと思う。ハンギョドン。やばいなぁ。うん、ありがとう、アッコ。アッコもう投げんでいいよ。アッコほんまにちょっと負担でかすぎるからいいよ、もう。ちょっとアッコ以外やな。アッコがちょっとガチで しんどいよ、これ。もうほぼ一人やから。また来てくれよな、カメちゃん。行くぞ。サリーナイス。サリーナイス。ちょっと団結してほしいわ。エムありがとう。究極のビクトリー。ありがとう、ありがとう。マユありがとう、マユありがとう。お、いいね。うん。なんでさ、この点数出へんかった、さっき。アッコいいよ。うん。今のうちに行くぞ、カメ。なんで出へんかったの？アッコ、ありがとう、アッコ。グローブナイス、カメ。はい、カメちゃん、うどんつるつる、ピカー、うどんつるつる、ピカー、うどんつるつる、ピカー、すごいの、すごいの、ごめん。これやめるわ、今日かのは。やめ。弱すぎる。さすがすぎた、原爆やろ、カメ。三連勝できるぞ、この流れでいい。流れる季節の真ん中で、ゆたし負けてます、お疲れ。いや、めっちゃ。ほんま弱い。いや、ほんまにやばい。大丈夫。うん。まずね。
カメオちゃん、イケメンや。グローブ天才。ちょっとこれやめよ。マルオハートウマ。今日はあかん日や。カメちゃんのせいでやめろハミになってしまった。あ、言っちゃったね。カメちゃんのせいに言っちゃったね。ああ、それはどうやろ、お前。やんばらんけや、お前のリスナーが。あおか、うちのリスナーきついとききついってことや、お前。まあね。え、シェアとかしないのよ、ゆたしは。え？シェアはしないの、その、シェア。なんでそんなダサいことしなかんの？あ、それダサいんです、すいません。俺なんで、あの、カメちゃんに TikTok でもシェアした、あの、LINE でもシェアしたわ。カメちゃん、お久しぶりです。助けてください。いや、シェアはせんな、さすがに。そう。俺も、シェアせんかったらなんか、心がね。いや、シェアはせんな。そうか。なるほど。なんか、マジで団結が弱すぎる。ちょっとあと。ダサいこと全部するプロプロ。まあね。ダサくても、勝てる場合。結果が全てやる。やめな。ありがとう。やめて朝しようかな。俺、4時ぐらいまでかな、今日するとしたら。なんかあの、6時からね、100万人超えの TikToker とデート行くから。誰？アミチです。ああ。まあ、別にお金払う。あ、お金も払うけど、てか、あの、チェキ買いに行った特典で、チェキ買いで15万払ったから、俺。払いすぎやろ。10万円で飯、5万円でプリクラなんやけど、多分プリクラのこと忘れてるな、運営もアミチも。俺思うんやけどさ、お前そういうの使って何が楽しい？いや、これが最後の女遊び。もうこれ以降は、別に誰にも、別に女には投げ、ユタシには投げると思う、定期的に。あー、そうやってキャバクラ行ってバコバコ使うって、お前どうせ、なんか集まりとかさ。大丈夫や。注意しろよ。カメちゃん、負けたらやばい。差し込みてへんわ。差し込みがないもん。あかん。あー、ユキ。カメちゃんのせいでやめ。はい、あ、ミュートにしてんで聞こえません。カメちゃんのせいまでしか聞こえませんでした。お疲れした。はい、カメちゃん。さすがやな。マルオもありがとう。カメちゃんイケメン。ユウさんも、はい、みんなまとめて。はい、俺、お前、フォロー解除の系や、お前は。なんで余裕すぎるビクトリー。あ、逆サイドから言ってるから。そう。なんでやねん、ええやんか、別に。フォロー解除。カメちゃん、ありがとう。3連勝をユタにした初めてちゃうから。あ、これはもうちょっとさすがにやめようかな。ちょっと、まあ、負け続けると士気が下がるよね。士気というか、まあ、申し訳ないのもあるということで。え、下がりすぎ。マジで下がる。うん。カメちゃんまた送っていたよ。ナイスビクトリー。さすがや。カメちゃん残り、3000円残ってるけど、どうするカメ。あと3回勝つか？シャワー浴びながら投げるか？いや、俺もやめね、ライブ。あ、ユタシが？ああ。割とガチでやめる。ちょっとこれさすがに団結がなさすぎて。お前風呂返し。おわ。風呂入らせろ。カメ、風呂入りながら投げてくれ。そう。ありがとう。風呂行ってきてね、カメちゃん。ユタシじゃあ終わるこれで。大丈夫。もう終わろうかな。ちょっとさすがに弱すぎるしな。わかりました。じゃあまた、時間あるときによろしく。風呂返し3連敗するとかマジで終わりやろ。いや、それは俺が逆の立場やったら思うわ。ふざけんなと思う。うん。俺が逆やったら。だって、普段日韓上位やもんな。うん。そう。ちょっと弱すぎる。いくらなんでも。タイミングの問題じゃね。うん。オッケー。わかった。じゃあまたな、ゆだし。お疲れ。じゃあ、またな。はい。泣けよさ。うん。頭洗いながらな。うん。そう、エアポッドつけながらな。うん。そうやな。いけるな。プールソロ、プールソロ、イエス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 。お疲れ様です。聞こえますか？あ、なんでそんな、ここやな。僕今、アパホテルに泊まってんすけども、トントントンってうるさい怒られまして、ホテルの方に。あ、ですよね。声出せないんすよ。はい。オッケーオッケーオッケー。小声で対応させていただきます。よろしくお願いします。アパの人お前日韓ない。あ、日韓、待って、日韓ないとか、まあ、今季、そこ狙ってないから今日。日韓ごめんだけど。勝手に。え？いつも濁してるけどな、お前。アバの人お前、飯
めっちゃ歯黄色いで。ありがとう。そろそろ。ありがとう。なんでありがとうやねん、お前、こいつ。俺は日刊39位や。サンキューな。サンキューな。サンキューな。歯磨いたことある？ああ、歯は食べたことあるけど、磨いたことはちょっとないかも。誰の歯食べたことあるの？いや、もう、美女という美女をね、すべて網羅したね。ああ。お前髪の毛洗ってるすっげえ匂いそう。ありがとう。いい匂いってことやろ？ありがとう。お前すごいな、TikTok の機能。匂いまでわかるんか。納豆の腐った匂いがする。多分お前、プロソロの鼻の穴からだよ、それ。ビヨヨヨヨ。あ、納豆出てきてるやん。もう納豆出てきてるやん、それ。あ、食べた。食べた。あ、食べた。いっぱい食べた。美味しい。あ、てかさ、プラ、あれ、プロソロさ、あれやん。プラって何？あ？あの、あれやん。あの、あれ出るやろ、なんかその、なんだっけ。なんか、あれ出るやろ、あの変な社長のなんか、みたいな。なんで知ってんの？え、なんか、見た。ツイッターかなんかで。おぉ。そう。で、俺実際に採用されて、社長ファイトクラブで。ガチ？そう、だから今東京におんねん。いつもと背景違うでしょ。あ、東京におんの？そう。採用されてんね。うん。うん、で、東京に引っ越さなあかんくなるかもしれんくて、うん、なおかつ、月35万で雇われる可能性があって。おぉ！あと、マーダーミステリーっていうなんか面白いボード、まあ、ゲームみたいなのがあるんやけど、それの店舗の責任者になんか任命されたのね。うん、ええー、だから、どうなるかなみたいな。だからもう不安。その、兵庫県住んでるんやけど、その物件を、その物件から引っ越すのがもったいない気がして。まあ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 。うん、まあでもそれがね、全部うまくいくっていうかなるなら、こっち来た方がいい。うまくいくならね、けどうまくいく保証もないやんか。で、辞めたくなったら、戻れるところないってさ、嫌じゃん。だから、一応、その、2年間は追ってほしいみたいな感じだから、とりあえず、うん、自分の、うん、教室兼、自宅の兵庫県のところもね、残しつつ、なんか、マンスリーとか、ウィークリーとかのマンションで、過ごそうかな、みたいな感じ。まあ、ええとも、ええとも。じゃあ、プロソロ飲み行こう、プロソロの檻でな。絶対行こう。おめえに投げただろうよ、お前。おめえに投げただろうよ、おめえ。え、プロソロの俺絶対行こう。うん。鳥貴族限定やぞ、お前。さ、笑ってはんねや。お前、いいやつや。鳥貴族なら連れてってくれんか。こいついいやつや。あ、ごめん。やっぱ松屋に変更で。さ、松屋でも、まあ、連れてってくれんか。飲み、松屋で飲みはせんやろ。生ビールあるけど、お前。ゆうこばらん、やばい。あと、いや、まず、あ、え、どうした？俺はスペシャル達成しなくても勝てるから。地投げできるけど。ああ、やっぱ、それは違うでしょ。それ違うよ。地投げしてもプラスやけど。ああ、出た。サイゼのみの方がいいな。サイゼ、確か安いしな。ナイス提案。確かに。あ、ヒヨリン、ナイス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 。5人団結で行くぞ。じゃあみんな団結してね、プロソロのね、アパホテル追い出し作戦やりましょう。ね。追い出し作戦。じゃあ、俺が負けたらテンション下がるから声も下がって追い出されんくなるね。あ、ヒヨリン、ナイスって、ナイスちょっとほんまにもうカメちゃんおらんかったらもうオワコンチャンネルになってるから、ちょっとみんな助けてね。カメちゃんもう風呂入ってもうだからもう終わりやもうマジで。じゃあ、ナイス今じゃ風呂、バスタイムの今やこいつほんま、眉毛ゲジゲジやないか、お前耳づけぞれな。お前眉毛ゲジ、めちゃめちゃ綺麗な眉毛しとるぞ、俺。めちゃ、おい、プロソロ自分の顔見て吐き気すんなよ。どうも、木村拓哉です。ちょ、待てよ。ありがとう。イケメンすぎた原爆です。おー、ギリギリ保ってんな、人を。え、お前、ゴキブリとニートのハーフ？あ、いじめハラスメントですか、それは。黙れ、喋る。やる、ナイス？ナイス？おい、って。さっき言ってたから。いや、まあ、これでもワンチャン差し込まれる可能性もある。全然あるよ。全然ある。全然、イエーヒエーフィー黙れ、ニート喋んな、お前。ゆうこ、りゅう、みんなまとめて、はい、お疲れ様でした。うっす。ナイスー小麦、thank you, ありがとう天使、thank you! ちありがとうみんな、イルタップ、I love you!
あ、ごめん、ちょっと今から、ハローワーク行って仕事もう一個探してくるわ。やな、お疲れ、ニート。当たったわ。行くぞ、みんな。これはちょっと勝てる要素ないぞ、マジで。しかもあんまでけえ声出すなって言われたしな。ちょっともうクラゲ行くか、こいつ、マジで。クラゲすぐ辞退するからな、こいつ、マジで。もうしつこいぐらいにやったろ、もう。逆に。こいつ。どう、もう辞退するんやったらさ、もうちゃんとな、もうやっとけよって思わない。これどうしましょう、皆さん。これもう勝てる気せえへんから、ちょっともうほんまにもう、マジで視聴者少ない、しょうもない。大変うるさかったな、ようこそやな。いや、もうこれ、俺もちょっと終わり時か、これ。終わってもいい気もしてきたぞ、これ。ワンチャン。3000円分を、地投げして、いいえ、アタクサも辞退しないけど、たる。3000円分地投げして、勝つっていうのありやで、これ。普通にガチで。そうしたら、ちょっとアミチにも自慢できるかもしれへん。どうしよっかな。勝てるやつ誰か。勝てるやつ。ゆうは行くか、こいつ、こいつ、よやし、行くぞ。お疲れ。うわぁ、お疲れ様です。久しぶりだ、めっちゃ。さっき応援してくれてありがとうな。いや。なんでそんな静かなんですか？いや、今、アバホテルにおるんやけど、さっき声うるさすぎて、トントントンって、ホテルの人に怒られたから。うん、静かに配信してんねん。あ、なるほど。よろしくな。はい。あ、お疲れ。お疲れ様です。え、ゆわちゃんいつの間にカニになっちゃったの？もうカニさんになりました。めちゃくちゃプサ&行くやけど大丈夫そう。メンタも飛び出る。でもみんなね、カニ団強いからね。ちょ、みんな頑張るよ。整形失敗したから顔出されへんの？違いますよ。さっきお風呂入ってきて、ちょっともう、まだ、のんびりしすぎてちょっと。そうやな、ゆうあちゃんってすっぴんが柴田理恵に似てるって言われてるもんな。やめてください。柴田理恵誰だっけ？あ、ね、やだ。ね、やだ、絶対。柴田理恵ちゃん、ごめん、吉田沙保里の方が似てるやん。まあみんななんかほら言っと、ね、みんなすっぴん見たことあるもんね、言わの。ね。ちょ、みんなほら言ってやって。まあみんな頑張る。頑張れ、勝つよ、ちょっと。行くぞ。勝つか。じゃあもうこれ、ちょ、今何時？ 0 時5時5分か。ラストバトルぐらいでもいいか。よし、地投げして勝とう、地投げして勝とう。よし、チャージしよう。チャージして。みんな頑張ろう。頑張れよ、ちょっと。なんか言われて。頑張ろう。して勝つか、これは。早めに終わらんとな。俺、ちょっと今日の夕方6時からな、デート行くねん。え？ 100万人超えの TikToker とデート行くねん。そう。すごい。そう。だからな、地投げ見たいか。ゆうこちゃん、このバトル勝つぞ、とりあえず。このバトルで勝ったら次、地投げで。うわぁ、ちょ、みんな頑張ろう。ちょっと、頑張ろう、ちょっと。頑張ろう。カニタンの強さ見せるよ、みんな。2倍で。あ、やばい。ラジオ配信結構盛り上がってんの？いや、なんだろう。え、あんま盛り、どうなの？でも強い、なんか強かったです。あ、そうなんや。うん。ハクさんと参戦。待って。あ、オッケーオッケー。行くか、みんな。勝つぞ。みんな。ここに疲れた。絶対疲れる。よし。その、ホテルマンにチクったやつ立ち悪いわ。壁ドンしてくれたらいいのに。逆に壁ドンし返すのにな。腹立つわ。やば。めんどくさ。誰か隣のやつがチクったな、しょうもね。くそ。貧乏人な、しょうもね。行くぞ、67人。団結や。よし、みんな !25 人頑張れよ。え、ゆうは大学の夏休みいつまでな？ 15 です。え、短っ。え、でも1ヶ月半ぐらいある。何月から？ 7 月の15ぐらいから休みなんだ。はい。そういうことね。よし、みんな、あ、スピーチ来ない。あ、来た。
じゃあもうこれラストバトルでもうほんま地投げしてかどうかな。ねえ。おらんやろ、強いな。カメちゃん、タップタップ。誰カメちゃんって。え？カメちゃん？カメバーガーじゃない。よし、カメちゃん。勝てたらフォローしようか。行くけ。みんな行くぞ。三人や。大体は。超ナイス。よ、早い。カニナイス。よし、行くよ、みんな。66人。ユーコバルム。団結、団結が必要、みんな、これは。ぬらりくらりバラ。モコちゃん、ありがとう、バラ。あと一人だ。あと一人。アン、あなたも私もポッキー。えいえい。よーし、二倍や。カニに負けてられへんぞ。行くぞ。頼むぞ。カニに負け。で、カニに勝つぞ。カメちゃん行くぞ。唐揚げにレモンかけてもいいですか？が、TikTok よりはそう。私、ミクです。わけわからん。行くぞ。二倍や。70人。44位まで残り 1.3K や。勝つぞ。これ誰かいける人いる？ちょっと。頼むぞ。肩痛なってきた。しんどなってきた。行くぞ、お前ら。いける人いる？何桁、4桁行くぞ。ショーナイス。頼むぞ。ショーナイス。ショーナイス。残り20秒。いいわ。うわぁ、これどうだろう。ヒサいないよと。やばい。あ、モコちゃん、モコちゃんありがとう。いい週末を。もこちゃん。誰か。バイ。2番。ゆうか。うどんつるつる。ピカーうどんつるつる。ピカーゆうか。うどんつるつる。ピカーやばい。やばい。やばい、みんな。やばい。ゆうこナイス。やばい、これは。ゆうは、大丈夫相手にならないんだけど大丈夫みんな。一時停止になっとるから、こいつ。何一時停止してんの、お前。どんまい。もうみんな。カニやから負けるわ。カニ、強い。だからもうカニに投げていいと思わないもん。人間に投げていいと思うから。差し込み注意だ、71人。来るぞ。やっぱうなっちゃうからか。カニ三昧。あれや、カニに一万コインも投げてる。うわ、カニ三昧が投げたか、やっぱ。こいつやべえやろ。カニ好きやから、そういうことか。MVP、カニ三昧。もこちゃん、もか。むかつく。むかつく、マジで。はい、はい、ゆうこありがとう。ナイス、せいじ、ぬらりくらり、みんなまといて、まあ。モデ外れてる。いや、ま、あ、ごめん、パンダ、枠いっぱいになっちゃって。いや、カメちゃんも、うわっ、こいつ。カニ強いもんな。あ、パンダおやすみ。うん、フォローは外れてないね。大丈夫ね。はい、ゆうはお前日韓何位今。ん？上がった？日韓10位。ガチやん。強っ。マジムカつく。あ、パンダうどんつるつるか。こいつ10位か。さあ。じゃあな、カニ、眠っとけ、お前は。最悪や。日韓10位やとは思わんかったわ。じゃあもう地投げしても負けてたから地投げせんくてよかった。よし、でも最後もう疲れたからもうこれもう、うるせえって言われてるし、もう地投げして勝つよ。勝って終わるか。ちょ、とりあえずチャージタイムな。ちょっと、うん、3000コインぐらいチャージするのもう疲れたし、うん。パンダもありがとう。ちょっと。あ、疲れた。疲れた、ほんまに疲れた、俺は。はぁ、あ。支払う金額が、何千円や、3000円か、3000円もあるんか。はぁ、あ、疲れた。3000円で、LINE Pay で。いや、亀ちゃん、お前寝るんかい。何してんの、お前。チャージして、弱えやつと戦って、勝って終わるか。非常に疲れましたね、皆さん。ちょうど、あれやな。サンリオの、ギフトが投げにくいな。ちょうどいいやつがないや。1826コイン。
ちょうどいいやつないな。とりあえず、じゃあ。じゃあ最後し、ちょっとシナ、こいつ、ラストバトルに選ぼうかな。こいつラストバトルの相手に選ぼう。よし、行くか。ライバルマー、これほんまにラストな。みんな。お疲れ。ちょ待ってね。なんかその、フレームが入ってないんだけど。まだ1時間経っても入ってない。入ってない。え、マジで？これどうなってんだ？ 6 時間しか使えないのに、フレームが入ってない。もうちょっと萎えるわ。じゃあもう6時までやっちゃいなよ。無理無理。それほんと無理なんだけど。マジでないのかな？いや、俺ずっとそれ、もうそれを待ってんの、今ずっと。まあ2時ぐらいまでやったら、俺ラストバトルぐらいでちょっと行こうと思ってるからよろしくな。じゃあ、プロソロラストバトル。行くか。もうやばいよ、ほんとに俺。頼むぞ、みんな。どうだったの、花ちゃんとのバトルは。え、普通に勝ったよ。カメバーガーっていう人が何投げてくれた。ああ、カメバーガーさん。翌日入った人もいたから、ちょこちょこログインしてみたらいいんじゃないかな。いや、これ。6時間しか使えへんもんな。怖いな。え、うん、朝6時になったらもう切れてるとかない、うん、もう、期限。朝5時にやったら、それやったら。そうだね。朝5時に、ね、目覚ましかけるかも。こんなに。いやけど、地投げでもいけるかな。デイリーとかな。余裕やろ。別に、しかもシナモロールちゃうし。うん、ちょっと、一旦5時にしよう。5時に目覚ましかけよう。もうけど、まあ、1時半か2時ぐらいまでやって、それでいけてたとしたらもういいんじゃない？でも。そうだ、まあ、いけてたらいいんだけど、いけてなかったら、まあ、めっちゃ怖くない？せっかく入ったのに。まあ、俺もそれで一回、ちょっとやらかしたことあるけどな、せっかく。え、マジ？いい感じやったのに、みたいなのは。うん。正直ね。ちょっと、ここだけはもう絶対に取らないといけないフレーム。せっかく入ったから、17位だったから、マジ、ここは。そうやな。よし、みんな行くか。やっぱ一発目のね、本当に。活動、シナに勝って、みんなで気持ちよく寝ようぜ。いや、もうプロソロもありがとうございます、本当に。ハゲドツやろ。いや、ほんまやで。だけど、ほんまよかったな、シナ、マジで。いや、本当に、マジでよかった。本当に感謝しかない。うん、やっぱちゃんと成功してるやつと、コラボすると盛り上がるというか、うん。いや、面白くない。そう思った。めちゃくちゃそう思った。うん。最近はもう、すごく感じた、それを。俺と仲良くなれてよかったやろ。ハンギョドの分。ほんとありがとう。うん。俺とのバトルが今のところ一番盛り上がってんの知らないけど。結構盛り上がってる？いや、めちゃめちゃ盛り上がってる。あ、盛り上がってる。やっぱそうやな。俺ちょっとめちゃくちゃ、これ地投げ？いや、これ地投げじゃない、地投げじゃない。いや、地投げちゃうよ。俺のあれやね。俺の枠を勝手につけてくれてる、同じ名前のやつが投げてくれてんね。行くぞ、みんな。うん。さあ、260コインや。行くぞ。これもうラストバトルやと思ってみんな投げてくれ。ほんまにもう、頼むぞ。勝つぞ。もう向こう勝つよ。いい。え、お前ラストな、終わろうとしてんの？いや、もうラストバトルしよう。当たり前しよう。は？お前急に言ってくんじゃねえよ。お前15コインや。さあ、ラストバトル行こうかー。何こいつマジで。かまそうかー。ポムポム行くよー、みんな。ほんまにラストバトルやと思ってマジで言って。これラストバトルやから、マジで。まだわかんないからね。まだわかんない。まだわかんない。マジでわかんない。もう急に団結なくなったやし、なんところは。いや、もう、だって、いや、力使い果たしたからね、もう正直。まあね。早終わりたいけど、ステッカーというか枠がね、つかないから。枠はでもマジで心配だから、ここだけはほんと見て寝たいっていう。そうやな。え、どうやろう？ちょ、待ってな。シナの、デイリーランキングから逆に見えるかどうかを今確かめたらいいか。黒みチーム9月の、9日に設定して、シナ。あれ？タップしても出えへんか。そっか、配信してるからか。配信切ったら出るのかな？ 18 位のやつ、あ、18位のやつもついてないな。うん。ああ、なるほどね。その前日ね。そうそう、前日で、ちゃん、うん。どういう枠がつくのかな？まあけど、まあ、やるしかないか。うん。いや、もう最後見届けて寝るしかないな、俺。いや、もうシナ18コインがやっぱ一番お似合いやな、最高や。いや、でももう、正直もう全然満足。もう、ほんまに今日は満足。だって普通に、だって初めての日韓ランクインと、イベントも、
ちゃんとね、入れたって、二度美味しいというか。いや、もうほんまに満足。いや、もうなんかね、ほんと良かった。今日という日が俺はもうめちゃくちゃ良かった。なあ、シナだって47やったよな。これね、20万ぐらいいってるよ、今日1日で。うん。やばい。20万弱いってよ、それ収益、今日。えぐい、それもえぐいし。1ヶ月のサラリーマンぐらい、初任給ぐらい。いや、そうだね、そうだね、本当に。もう俺より多いよ、今日に関しては。俺、全然あの配信、今日5時間しかやってないから。いや俺だって10万ぐらい。うん。なんか、こんな風になると思ってなかったじゃん。まあ、もう俺6月からやり始めたからさ。ああ、すごい。この6月からでね、もう今こんな風になってるんだって思っても見なかったから。うん、夢あるよな、TikTok は。いや、まじで。皆さん、この男にね。6月からですよ、俺も。この男に勝って気持ちよく寝るぞ。ワンチャン来るからな、気をつけろ、お前ら。マジで。気をつけろ、来るぞ、ワンチャン。ほんまに来る。こいつ来んねん、こういう時。いかないこない、ゆき。はい、お疲れミュート、おだまりミュートです。しょうもな。はい、プロソロバンプレイヤー、あらさや。みんなまとめて。カメリリッキーにかばいマリオつけた01はありがとうございます。ありがとうございます。まあ、結局ね、一日だけでしたね、フィーバータイム。いや、でもまあ、本当に一日でした。ありがたい。一日だけでも。まあ、これからも一発屋芸人として頑張ってください。お疲れした。まあ、プロソロまた勝負しようや。じゃあな、オワコンチャンネル。でね、残ってた、お金を使い切ってね、ちょうどよくね、終わるという展開になったのでね、今日は終わりましょう。はい、感謝しましょう。はい、ゆうこ、まな、アウトラピティクス、ぬらりくらり、えな、まるお、ゆきをみんなまとめて愛してください。はい。まあ、また明日もし、アミチとね、コラボできたら嬉しいんですけどね。アミチと一緒に配信できたらいいのかなと思ってます。あちまる終わりですか？なあ、お前。投げれんのかおい。投げれんのかあちまる、お前。あちまる投げれんのかじゃあ、金貨の飴以上、1000コイン以上投げれんのかあちまる。じゃあ、あと10秒以内に1000コイン以上な。投げたら、あと5分延長してるわ。はい、10、9、8、7、6、5、4、3、2、0、アウトです。お疲れした。アミチとデート。うん。おやすみ。いえ。アミチとデートです。よし。じゃあ、みんなもいい夢見てくれよな。というわけで今回これで終わります。頭の中パーン言っちゃってますから、出した。じゃあな。ん ?35 人の登録者が使用してる。今、サブスク登録者限定ライブを開始すると、新規サブスク登録者1人獲得できる可能性があります。サブスク登録、そういうこと。サブスク登録者限定のライブを、あ、変更できるんや。今表示されたわ。サブスク入ってるやついる？この中で。サブスク誰？あ、ゆうこ入ってんの？ゆうこだけやんな、今見てる中で。誰ですか？ 100 万人組の TikTok か、アミチ。ゆうこだけ喋るって。一人だけになったら面白いよな。じゃあどうしようかな。今表示されたからな。じゃあ1時、15分までに、サブスク登録、してくださる方がいらっしゃったら、30分までやるかな。まあ、一人もいなかったらもう終わる。うん。もう、終わりて。ねみし。いや、日刊ね、上がるんやったらやりたいけどさ。勝てたしな、最後。うん。よし。気持ちよく勝っても終わる流れだから。疲れた。肩痛い。もう終わるか。終わろう。終わりましょう。はい。というわけで今回これで終わります。頭の中パーンいっちゃってますから。じゃあな。お疲れ。またな。バイバイ、ゆうこも。ありがとう。